And now, the news. Yeah! はいどうも、はいどうも、こんばんは皆さん、ね、どうこんばんは、あーオーディエンスの方もいっぱいね、今日はね、おじさん大丈夫か、大丈夫ですよ、おじさん、お酒大丈夫ですよ、お酒大丈夫ですよ、はい、大丈夫です、はい、普段はですね、このチャンネルでは、ロックソーとの今そこにあるサッカーを愛せという番組をね、やってて、まあ、我々も何回かチラッと出してもらったことあるんですけども、今日なんとですね、我々着てるユニフォームはですね、何着てるの、これはですね、日本一になった回数は、2回のですね福岡ダイエーホークスのユニフォームで、はい、またこれどこに松本山雅のどこが何それ書いてない書いてない、そんなこれ埼玉西武ライオンライオン ね、 ね、ユニフォームですよね、これ本当に西武のユニフォーム着てますけど、はい、今日はね我々、サッカーの話はいたしませんということでね、サッカーの話を期待して、ご覧になった方はもう今チャンネルをすぐ変えてください、ね、もう見ないようにですね、これ福山言うね今日、いやもうだってもう飲んだ方がいいんじゃない、ありがとうございます、じゃあ乾杯します、じゃあどうぞ、乾杯、どうぞ、ということでよろしくお願いします、はい、どうもよろしくお願いします、よろしくお願いします、今日も画面に映りませんが私もちょくちょい入ってきますんで、はい、よろしくお願いします、はい、今年3発目の Z 放送でライオンズですか、ライオンズの人大丈夫です、大丈夫です、さっきまではなんか不規則発言をずっとしてました、いやいや、大丈夫です、はい、本番大丈夫です、はい、今日よろしくお願いします、よろしくお願いします、前々から実は去年からもうずっとこの、うん、サトルさんと、はい、ずっと野球とサッカーのネタはやろうやろうってずっと言ってて、うんうん、やっと年明けて、うん、その明日がねプロ野球開幕、そうですね、明日いよいよプロ野球の開幕ということで ねパリーグ開幕です、パリーグ開幕、世界同伴いいタイミングなんで、ね、素敵で、ね、J リーグは JFL はもう始まってますから、やっとパリーグがセリーグ始まるんで、ね、はい、このタイミングで野球とサッカーのネタはやろうと、そうですね、はい、ここはもうとてもいいタイミングで明日のもう6時、何しろ6時半から、ね、そうですね、各チーム開幕ですよ、で今日のゲストの方、まあ事前にあの Z のアカウントで、うん、あの出演陣のご紹介してますけど、はいはい、まあ、若干2名まだ遅れてまして、はいはい、あ、まだ到着してない、今は3人なんでちょっとスリーショットで見せますね、はい、で画面左から、福山さん、アビスパ福岡サポ、はい、勝つ福岡ダイエーホークスの福岡ダイエーホークスのファンでございます、ソフトバンク嫌い、これは嫌いじゃない、ただ僕はダイエーが好きだったね、はい、この今来てるユニはそうですよね、そうですね、これダイエーホークスのファンクラブに入ったら、はい、ファンクラブ入ったらみんなこれもらえたの当時、それ何年ぐらいですか、これはねだいぶ前だね、覚えてない、福岡いたもんね、福岡ちょっとファンクラブメンバー、ファンクラブメンバーとか、じゃあ貴重な、はい、もうこれはもう売ってない、もう時代を感じさせるという福山でございます、はい、でお隣が、西武ライオンズのユニを着てます、サッカー的には松本山がゴールラ、はい、太鼓叩いております、はい、サトルさん、よろしくお願いします、よろしくお願いします、ウルトラス松本、さあね、明日はパリーグ開幕ですからね、ゴールラでお酒飲んじゃいけないって話、本当なんですかね、これ言っちゃうその説はどうもごめん、頭借りましたって聞いて、頭借りました、フランから佐藤さん、ちなみに、はい、西武ライオンズはいつから好きなんですか、小学校1年生です、っていう何年前ですか、それは、それ年齢バレちゃうね、何秘密で、その時代いた選手で誰が好きだったんですか、やっぱ辻さんですね。ああ、そう。そう、俺なんで西武ファンになったかって、僕実は東京に住んでたことがあったんですよね。はいはい、小学校1年生と2年生だけ、親の転勤で。で、その時に緑のおばちゃんっているじゃないですか。中学校の交差点とか。そのおばちゃんに、君野球何ファンなのって聞かれて、で、その時、なんかあんまり答えられずにもじもじして、うんうんうん、で帰っちゃって、うん、で次の日に西武って言ったら、うん、そのおばちゃんが、
缶バッジをくれたの。あの時代缶バッジいっぱい出てたんだよね、選手の缶バッジ、ポーって書いてある。でその時にもらったのは秋山だったんだけど、うん、まあ、今でもね、どっかになんかね、黄色い日本線書いてあるチームの監督やってるけどで秋山さんが好きになって、うん、で母ちゃんに、うん、もうどうしてもグッズが欲しい、グッズが欲しいって、まあるね、で、うん、初めて買ってもらったのが辻さんの下敷き。ほうほうほう、下敷き、そう、あったよね、当時辻の下敷き。サトルさんは辻さんのが欲しいんじゃなくて、お母ちゃんが買ってくれたんだ。母ちゃんに言ったの、好きなの買って、なんか買ってって頼んだら、うん、なぜかうちのお袋は辻を、まあまあまあ、辻初彦を選んできた。渋い、秋山でもなく清原でもなくお袋のチョイスだね、普段。いや、多分それで僕の応援人生って、正直な話、そこから地味な選手が好きになるよ。なるほどね。ピッチャーも中継ぎピッチャー大好きだし、はいはいはい、サッカーの話あんましたくないんだけど、塩沢とかね。そうそう、塩沢とかゴールキーパーとか塩ごめんね、見てたら別に地味だとは思ってないですけどね見てねえよ絶対。というサトルさんです、よろしく、はい、よろしくお願いします、はい、で、3人目が、いいですか、パンしてもらって、はい、この会社帰りね、会社帰りにその野球取りそう、なんかその雰囲気ですよね。期待してるいますよね、そういう人いますなんか。でも俺いつも前閉じてないんですよ。で、まあ見ての通りもう絵面的に熊野プーさんでございます。始まち、FC 町田ゼルビアを応援して、かつ奈良クラブも応援してて、はい、かつ北海道日本ハム。北海道日本ハムと。まあ北海道いらないんですけどね。ね。あの後楽園球場にいた頃の日ハムから好きっていう。さすがに後楽園じゃないですよ、東京ドームの。そうだよね、そうだね年齢バレちゃうね、これもあれなんですけど、そういう、まあ、あの、まあ、サッカー的にはもう町田サポのプーさんということでいきますけど、うん超自由フリータイム、フリータイムという、とりあえずは今日、今とりあえずお三人で、はい、後で二人来ますから、うん、来たら自己紹介させますから、じゃあ三人で早速第一部の、はい、はい、ちょっとお題だけ僕言いますね、はいはい、第1部は今日3部構成の第1部は、うん、プレーオフについて、おー、開幕してないからね、ですね、これは別に野球とサッカーですから、はいはい、J2 の昇格プレーオフってね、去年から始め、一昨年、ね、去年ね、2シーズンやったこの J2 のプレーオフと、いわゆるプロ野球のクライマックスシリーズのプレーオフの、まあ、違いとか楽しさとか面白さとか、そこら辺を3人の完全フリートークでお願いしますということでよろしいでしょうか、はい、サッカーのプレーオフって野球のプレーオフがうまくいったから始まったんじゃないの、多分やっぱりね、そうだね、もともとパリーグだけがプレーオフをね、そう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 、1983年かなんかでやってんだよね、昔83、ああ、本当に、そうそう、前期後期制をやってるんだよ、ね、野球は、ね、昔のやつね、うん、で2004年か4年かなだよね、あ、ライオンズが2004年だから2005年のやつ、うん、この見ではね、で去年の準決勝もそうだから、そうなんだよね、ここにさ、このこれは僕らがいつも愛用してる、日刊スポーツグラフの2000何年プロ野球選手メーカーのね、はい、こちらなんですけども、これはですね、まあ、今悟が持ってるやつなんですけども、この乗ってる順番、この年は例えば僕が今開いてるのは2003年のやつなんですけど、こっちは巨人、ヤクルト、中日の順番に乗ってるんですね。いいよ、セリフの話で、こっちは大英、西武、近鉄の順番に乗ってるで、これは前年の日本シリーズで優勝したチームが一番頭です。でそのリーグがずーっと来て、で、負けた方のチームね、リーグ、あ、横浜なんだ、そう、横浜ですね、っていうね、まあ、横浜なんてずーっとそんなもう晩年ね、5位、6位のチームですよね。ああ、じゃあこの年、2003年は大英ホークスが日本一になりました、日本一になったということです。これはで、あれか、内弁慶シーズン星野の時か、そうか、だよね、うん、そうだね、そうだ、阪神だから、ダイエーと阪神ね、そうそうそう、その時ですね、2002年はだから巨人と西武がやって巨人が勝ったでしょ、そうです ね、こういうこと、うん、だそういう順番になって毎年変わるわけですね、これ2002年、これ2003年だから、そうですね、ああそうだ、で、ね、ちなみに今今日はあんま話してないけど、 J リーグのこのこちらエルゴラのね、プレーオフガイド、こちらですけどね、これはどういう、じゃあどういう順番に乗ってんのってことはなんですけど、これは単純にカテゴリーで、ね、北から、ま、ね、カテゴリー、カテゴリー順に北から、だから今だったら、仙台、鹿島、ね、J1 からですね、そうですね、浦和、大宮の順番からブーっと来て、ある程度行った後に、また半分ぐらいから今度は J2 と、そうですね、札幌からというふうになってね、どんな順位になろうとも、ディビジョンだけ、ね、彼のディビジョンだけ、野球はね、目まぐるしく変わってくる、ね、変わるね、これが、だからちょっとここだけの話、うん、あの J リーグのこれってさ、開くページ決まってんだ俺、山形のページばっか見ちゃうからさ、あ、まあ、そうだよ、折り目がね、いつも同じところにつくんだよね、そうそうそう、そうだよね、確かに、ね、でも野球は
その見る年によって全然書かれてる場所が違うので、レフトファンもその一番最後の方見るか真ん中見るかどっちかね順番としては、うん、確かそういう風なこのね面白い。ちなみにこの日刊スポーツのこれはね、2005年ぐらいからオールカラーになってるんですよね。もう確かに2004年白黒だ。そうでしょ、2003も白黒なんですよ ね。パッと開いて出てくるね、これもう当時懐かしい選手がいっぱいいますね。ね、これ見てるとね、汗がかかる ね。横浜のね、背番号21、若田部健一って名前からね。若田部ね。だったけどね、パッと開いてね。まあ、どんなに古いやつにもね、山本さん乗ってますからね。すごいね。すごい。これ乗る前からね。そうですね。そんな、これとってもね。でこれだけでいくら話できますからね。あれですね、やっぱり、まあ、プレーオフとなると、うん、まあ、ライオンズの場合初年度にその2位という結果ですね。そうですね、ペナントレースはね、ペナントレース2位という結果で、うん、3位が2チャームだったのかな、確か。そう、あんた、そっか。で、1位がダイエーっていうところが、この3、3ショットのこの3ショットね、ちょうど1位、2位、3位だったのね。だのにおかしいよね、そのプレーオフ導入の初年度さ、ね、ダイエーが優勝して、でそれで、プレーオフの制度はね、2位と3位が戦って、うんうん、勝った方が1位とやって、うん、で勝った方が日本シリーズというふうになってですね、うん、ダイエーがまあ下馬評では当然カップだろうってことでね、そうだね、負けちゃったんですね。負けちゃった。5ゲーム差ぐらい、5ゲーム差ぐらいついてね。5ゲーム差、5ゲーム差、確か俺今開いてたんだ。それで順位表的には、しかしこれ2004年だった。2004年ってことは2003年だよね、始まったの。そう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 、それ松中がすごい偉いっすね。4で始まったから、4で始まったから5に乗ってるんだよ。2005のやつに5の最初の方で順位表、これどういう順番乗ってるの。頭ね、あー、ライオンズ、ね、要はクライマックスシリーズの結果で、うんうん、入れ替わっちゃったんです。入れ替わっちゃったんだ、実は。で、じゃ あの順位表が、うん、今の時代は、今の野球は、うん、リーグ優勝を、ね、うん、ね、リーグ優勝としてはそれはそれで尊重されて、うん、1位おめでとうございますっていう、ね、尊重される。リーグ優勝だ、別にプレーオフやって、日本シリーズ出場チームとね、でなるんですけども、当時はですね、最初は違った、ひっくり返っちゃったんです。順位表がひっくり返ってしまってね、ちょっとこれ誰か探して見通してるんですけど、はい、その当時の順位表は1位が西武になりました、はい、2位がダイエーで、うん、勝ち星が ねマイナス5って、ゲーム差が1位先のゲーム差がマイナス5ゲーム差と史上初のですね。あったあったあった、あほらほら、あ、マイナス 4.5 ゲーム差、あ、4.5 か、マイナス 4.5 ゲーム差、映しましょう。ありますかよ、ちょっと固定、ちょっと、ちょっとカメラ寄ってもらえますか、はい、2004年の順位表ですね。ちょっと持ってて、はい、グッと寄って目いっぱい寄って、はいはい、勝ちもね、もう何においてもね、ダイエーが勝っていったにもかかわらずですね、たった、ちょっとだけのこのプレーオフに乗ってですね、指さしてもらいます、どこの部分、はい、1位がダイエー、2位が西武のこの部分ですね、マイナス 4.5 と書いてますけどね、はい、ここですね、光って見えない、ちょっとまあでもこんな感じだ、まあまあね、わかりました、はい、マイナス 4.5 っていうね、はい、どうだったのかなっていう、ソフトバンク、ごめんなさい、その時代ダイエーですね、この時は。西武ファンも、うん、やっぱりその中で議論があった、やっぱり、うん、そうだそうだよね、やっぱりあった、しかも優勝したんだよね、これ。そうそう、これ日本一になった、ね、日本一になったんだよね、しれっとね、中日一番後ろの方にあった、ね、やっぱり議論になるんだよね、どうなのっていう。そりゃそうだよね、うん、いやこれね、どうだったの、やっぱりプレーオフを、その今までのシリーズであれば、うんうん、もう間違いなく、そうね、4.5 もついてればいけたっていう、うん、いやだから不甲斐ないよね。でこっからね、あのダイエーがその短期決戦に弱い疑惑になっちゃって、本当に勝てなくなってくるんですよね、だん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 と、うん、この時はだから中日だったのね、西武は。そうそうそう、そうだよね、うん、いいなと思って、もう当然それはもう日本シリーズ行ってね、連覇の予定だったんだけども、うんうん、結果的にはダメで、あ、悔しい思いをしたよね、それは。やっぱり制度に反対だった。いや僕はね、そういう制度があるならそれはそれでいいだろうと思って、よしと思ってたんだね。でもそんな感じで聞かなかったよね、やっぱり耳に入ってくる方としては制度が悪い、うん、まあ確かにね、ちょっとその130試合ぐらいのかな、うん、でそれやってで2、3試合の短期決戦でコロッとなっちゃう、ね、いや、あれファーストステージが3戦あって2勝なんだよね。そうだね、セカンドステージが5戦あって3勝、うん、違うよ、違う、あ、アドバンテージ、そうだ、でもアドバンテージが一緒ついてる。いや、最初はアドバンテージ、最初ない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 、そっからね、アドバンテージが増えた、うん、1位と2位がタイトル条件でおかしいだろうと、うん、ということで、いや、おかしい、いや、まあね、今思うとね、今と思うとね、で、1位のチームに1勝のアドバンテージが増えた、うん、ルールが変わって、1位は2勝フライ、うん、あまりにも負けたからね、あまりにもこっちは負けたから、あまりに負けたから導入初年度で、そんなリーグ優勝、本来だったらリーグ優勝だったら、うん、ホークスがこんなことになっちゃうから、やっぱり
まあ、おかしいんじゃないのっていう声は 4.5 ゲーム差っていう大差をつけてね。そうだね。ね、最後の最後の入れ替わって、ね、ギリ優勝じゃなくて、ね、割と圧倒的な優勝をしたのにコロッとなっちゃう ね, ね。でもそれってやっぱり消化試合、あのね、リーグ戦だけだと消化試合になっちゃったりして、うん、盛り上がりがね、うん、まあ、集客とかかけちゃうから導入したんでしょ、うん、そうそうそう、パリーグなんてまさにそういうあれですから、ね、パリーグからそれをやってみたんでしょ、当時のパリーグなんてのは ね、まだまだ人気がそんなになってなったね、うん、で、まあやってみたんだよね。そうそう、まあやってみなきゃわかんないから、やってみたら意外とルール不備あったなみたいなことにやって気づいて、ね、結果ね、結構変わってるよね。でそれからはこう、ね、割と結構アドバンテージついて、多分3年ぐらいはプレーオフ勝ったやつがリーグ優勝だったんだよね。なんとなくそうやね。でその後リーグ優勝はリーグ優勝になります、うんうんうん、プレーオフチャンピオンもプレーオフチャンピオンになります、うん、そうそう、分けたのね。でちゃんと1勝のアドバンテージはつけますっていう。だからさ、そのまあ、パリーグに限って言いますけど、はいはい、パリーグのクライマックスシリーズを導入して3年経って4年経って5年経って今じゃあまあ納得感、うんうん、クライマックスシリーズありだろうっていう感じにはなったっていう、うん、つまりそれ浸透してるってことでいいのかなっていう、まあ、結果的には浸透してるでしょう。特にもう今セリーグでも最近は始まったんでしょう、うん、確か ね、らしいね。らしいでしょ、よく知らないけど、うん、よく知らないけど、で最初のその危機感はさ、消化ゲームどうすんだ、集客どうすんだみたいなところも、うん、今じゃあ今のパリーグじゃあそれは十分、うん、そうそうなってる。もうとてもそのプレーオフ制度始まって、うん、あの本当にどのチームも最後の最後まで盛り上がってきて、うん、消化試合がもうほぼないみたいな年があった、うんうんうん、最後の最後までどの球場も盛り上がって、最終節まで、そうそうそう、去年一昨年がまさにライオンズがだから、そうだ、そうだ、オリックスと、そうそう、 0.5 は最終戦で決まってるみたいで、ひっくり返ったっていう、何もの差で、もうそうそう、もうの差でね。日ハムとロッテもあって、ロッテが要はもう日程終わってるんだけれども、うん、プレーオフに対するために最後の最後の試合まで、うん、あの練習してたっていう、うん、ああね、そういう日程もありましたね。万が一の時がね、万が一あるかなっていうことね。ちょっとね、昔からね、パ・リーグ見てた人ととってね、あのね、なんだろう、その当時結構球場に行ってたんだけど、うん、やっぱ消化試合は消化試合の楽しみ方がパ・リーグファンにあって、まあまあね、最後の最終戦はいつも優勝できなかった時の消化試合は、まあ、みんなで何かを持ち寄って大宴会をしようっていうノリで最終戦やってたのに、消化試合はね、そのノリもあったよね、確かにね。そう、もう飲めないよね、まあ、ね、あそこから緊迫して、あの芝生で寝っ転がるなんてできないな。日本であそこだけだよ、芝生で寝っ転がるそうそうそう、いやでもいいよ芝生で、まあ、まあいいけどね、そういうこう楽しみ方、ね、まあ牧歌的な感じっていうのは失われて、もう今失われちゃったけれども、うん、やっぱお客さん入りますからね、まあね、だからどっちがいいかって、当然後者がいいわけだし、うん、そうだね、確かに。で浸透したってことで、うん、今パリーグ今現在応援してる人たちだって、別にその否定的じゃないんでしょ、このクライマックス。否定じゃないですね、まあまあまあ、もうもう、うんうん、特にもうプレーオフなくそうとかいう人はもう今聞こえない、聞こえないし、ちゃんとレギュラーシーズンの140いくつのリーグ優勝はちゃんと記録としても残るんだし、日本シリーズの挑戦権みたいな形でっていうのはいいんだよね。それでいいと思いますね。だからね、サッカーがまさに野球と次、そうそう、ね、似てるなっていう。 J2 のプレーオフ入れたのは、まあ、いろんな理由が J リーグ側にあるんでしょうが、それはまあ J2 のサポーターでもあるし、はい、まあプーさんもね、去年 J2 のサポーターだったんでみたいな、今年 J3 ですけど、 J3 だね。なんで、まあ、そこら辺のことを語ってほしいな、うん、と今度サッカーの方のプレーオフはどうなの、うん、はい、っていうのをサッカーは果たして浸透するかの前に、うん、4人目の出演陣が登場したので、お疲れ、お疲れ、ちょっとご紹介を、慌ただしい、慌ただしい、はいはい、あ、じゃあバムちゃん真ん中行こうか、じゃあね、あ、これ今映ってんですか、映ってます、はいはい、やっと映った、はいはい、いやいやいや、ね、まあ、まあ、外野席みたいなの、あ、いや、はい、すいません、なんかすいません、バムちゃんはどっちも、あ、もうこれ大丈夫です。はい、あ、今映ってる。映ってる。あ、どうもこんにちは。いやー。どうもー。なんだこれ。いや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 。お前の番組じゃないんだよ。いやいや、やっと。じゃあ、じゃあ、始まりました。馬場さん、一応自己紹介。自己紹介をじゃあ。あ、そうですね。あの、まあみんな世間的にはバムちゃんって呼ばれてます。はい。はい、で、なんか、恒例に。あ、ポップコーン。はい。これ見てるで。まあ、運びになったんで。自己紹介中だった なんだこれはっていうことで、なんか出させてもらって、これ今仕込みのネタじゃないんですよ、ね、アドリブなんです、全部アドリブ僕今日何を喋るか全く知らないここに今座ってますから、はい、このハッピーフローね、これ ねこれハッピーフローね、いや野球だっていうことですごいメッシュだよこれ、素材の話、素材の話、僕の友達がくれまして、すごいね、これ僕家の中プロ野球のグッズないかなと思って、馬場さん自己紹介
あの、まあ、バムちゃんと呼ばれてまして、普段はサッカー応援してたり、はい、サッカーどこファンなんですか？あ、一応川崎ファンをやってます。川崎フロンターレ、はい、はい、まあ、あの前回見ていただいた方はいると思うんですけど、2月ね、はい、2月野崎伝説、第1回野崎伝説で出させてもらいまして、はい、あ、そうだよね、隣に座ってたものです、うん、はい、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。じゃあ、じゃあ乾杯します。じゃあ、乾杯。どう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 。今日の Z ホッサーいつになく自由、うん、だって番組中ビール飲むとか結構ない。いや、でもそれがね、いいですよ、今日は。今日はね、居酒屋サッカートーク、野球トークでプレーオフの話しますか。あ、じゃ、サッカー行きましょうよ。パリーグじゃん。あ、そうだ、パリーグ。ママさんは全部そのハッピーに触れましょうよ。じゃあね、横浜ベイスターズ。いや、パリーグ横浜なんかいたっけ。いや、なんか移籍した。いや、違う、いや、これに、これに出るって決まって、うん、部屋の中をひっくり返して、どこに野球グッズがあるんだって探したんですよ、うんうん、これしかなかった。いや、これがあったのがすごいね。これがあったのがすごいね。これしかなかったんで、ちょっとこれ着て、うん、これすごいよね。なんかちょっといいよね、これいいよ、ちょっと羨ましい。熱くないもん、メッシュだから。そうだよね、全然野球のことわかんないんで、サッカーみたいに、うん、なんかあの他チームのユニフォームとか着るとうっせえのかなと思って、なんか一応地元のものにしたんですよ。ああ、地元。これ着て今度のあの試合は川崎フロンターレの試合はこれ行くんでしょ。いや、今度会社の人と会社の人と巨人対ベイスターズ行くんで、これ着ようかなと。ああ、いいね、いいね。フロンターレの試合も着てきないこれ。いや、やっぱサポーターのみんなが怒るから。青く染めようってみんな頑張ってんですよ。青いじゃん。大丈夫。いや、大丈夫ですよ。フロンターレブルーに染めようって頑張ってんですよ、みんな。バレない、バレない。バレます、バレます。大丈夫、バレない、バレない。一人でピリピリした中でこんな来て、怒られますよ。サッカーめんどくさい ね、 ね、バムちゃんは野球は好きなんですか。野球は好きです。うん、はい。で、特にパリ、今日ね、パリーグ&サッカーナイトなんですけど、特に別にパリーグの6チームでどこがっていうわけではないということでいいですかね。まあ、そうですね。全般的に。なんとなくチェックしてるって感じ、そんな感じですね。ですね。はい、で、まあ、それ着てるんですから、うん、多分、東京ドームにね、はい、試合行った時はあのジャイアンツ側じゃなくてベイスターズの方で、あの多分ヤジの歌とかやっぱり歌ってますよね、きっとね。ヤジの歌歌ってますよね。いや、結構ね、僕品のあるファンなんで、あのやんないです。もう証拠の部位は YouTube にいっぱい残ってまあ野球好きということで、まあそうですね、うん、あのまあフラットな立場で別にパリーグ どうこうじゃなく、ね、会話に絡んでくれれば、まあ、基本パリーグだからね、今日今日はパリーグナイトですけどね、いいんですよ、うん、自由に言ってくれて。まあセリーグで一番パリーグに近いチーム、まあまあまあパリーグ、パリーグに近い。でさっきね、パリーグのプレーオフがどうだったから、今度サッカー行きましょう。全勝プレーオフ、だからいいですか。どうぞ。あのね、ソフトバンクじゃないけど、どうしてもソフトバンクなんで、まあまあいいよ、いいよ。あのダイエーがやっぱ負けたのと同じように、うん、始まった当初、ここ2年サッカー J2 見てると、うん、2年連続3位の某チームが行けてないんですよね。あー、分かった。そうだね。うん、あ、普通今までなら京都さん間違いなく自動昇格っていう ね、 ね、そうそう、今までのルールだったのね。ですよね。京都さんがですね。京都ね、行っちゃうと思う。去年は結局プレーオフで勝ち抜けたのが徳島。徳島5位でしたっけ。うん、そう。そう、5位。最初の年は大分。大分。6位。ね、なんか。うん、ライオンズ州がするな。ちょっとね、うん、他人のような。ちょっとね、いや、今日でも試合できてないし、ちょっと他人の気がしないね、やっぱりその、うん、なんか似てるなっていう始まり方をしてるので、あ、そうだね、もしかしたらなんか制度が見直されるとかなんかあるのかなとか。サッカーでいう、サッカーでいうアドバンテージって何がつけられるんだろう。さっきの野球のプレーオフだと、はいはい、あの上位のチームは一勝のアドバンテージがつくというのはあるけど、うん、これはもう一勝とかじゃ。ホームにあれる権利、ホーム権利と0-0だった場合は、あ、そうそう、上が勝ち。0-0の場合はそうだ、上が上の順位が勝ち。だからまあ得点が1アドバンテージあるみたいなカウントだね。あれは徳島の時でそうじゃなかった。そうそう、千葉とやって引き分けで、ね、で京都もね、確か引き分けなんか、横浜シートやってみたいな。だからそうなんやったから、なぜかプレーオフって始まると、いや例えば、うん、ほら野球だったら 3試合やるとか2試合やるで1勝みたいな感じだけど、サッカーは一発勝負だから、一発勝負か。だから例えばね、それを3試合やるうちにアドバンテージ3位に1勝あったら1回勝ちゃいいんだろうじゃんけど、そういうルールではないから、その試合の得点1ぐらいしかないから、これってあんまりサッカーのね、スポーツ上あんまアドバンテージじゃねえぞって。確かにね、アドバンテージではね、すでに1対0から始めましょうっておかしい話ですね。それでも、ま、真冬の京都3連戦みたいな。いやー、それは辛いよね。もうサポーターが耐えられないね。そう、だって野球2時間半じゃん。まあそうだ、サッカー90分だよ。まあね、90分3セットやるってことは1日で。いや、違う違う、3日かけてやればさ、そのホームタウンにお金落ちるからね3日間やるわけね、サッカーね。そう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 。だから始まったばっかの J2 プレーオフは実は
3位とか4位のチームにそんなには有利ではないと僕は思ってるんですけど、サッカーのスポーツの競技場 0-0 でも勝ち上がれるんだって分かってても、実際やってる選手って 0-0 で守り勝つって結構サッカーって難しいから、だって89分 0-0 でもさ、最後のコーナーキックで1点入れたら終わりだろうってなるから、その過酷さを売りにしてるんじゃないですかね。そういう残酷な感じを、まあ、わざと、なんかそういうキャッチフレーズでしたよね。日本一残酷ななんちゃらみたいな、それでプロモーションビデオかなんか作ってあげてますよね。まあ、だからそれを売りにして集客しようみたいな、あんだろうね、感じだと思うんですけど。そう言われたら実際どうなんですかね、その3位と4位がのチームがまずホームで開催できるじゃないですか。そうね、それはやっぱり集客には結びつつ、もう酔っ払ってませんけど、だから2チャムだって言われたな。2チャムの悪くちゃやめて、アイプの悪くちゃしょうがないけど。実際集客のデータってなんか残ってんの、ちょっとリサーチ班に調べてもらいます。いつもより多いのかどうかやっぱ気になりますよ ね、確かにね。やっぱりプレーオフの、いわゆるプレーオフの決勝って国立競技場でやったじゃないですか。本当結構客は入ってたでしょ。そう入ってます ね、確かに。だからね、その2チームのリーグ戦じゃ絶対入ってない数字が来るってことは、ガーッと入ってるのは確かに。普段の、まあ、どっちも応援してないような人や、ライト層も結構来るってことでしょ。徳島側はやばかったですね。徳島の昇格の時もね、徳島のゴール裏に山ほど人が来て、そんなに普段のマイク使っていいよ、普段ナルトにそんな人いっぱい来ないのに、あんだけの人が来て、ナルト、あ、そうか、長崎とナルトでやったのか。あ、あの結局千葉とやって、ナルトでやって、でその後に国立でやったよね、結局。あれ国立でありましたね。長崎が西京極、あ、長崎京都で、長崎京都、徳島、千葉か。あ、徳島4位だったんですよ。5位じゃなかったです。でもね、今プレーオフっていうなんかチャンスがあって羨ましいですけどね。J1 様が言うにはやっぱり、いやね、川崎フロンターレもね、11年前の2003年11月23日、忘れもしない勝ち点1差で J1 昇格を逃すっていうことが、 あの当時は2チームのみが自動昇格で、降格2チームで、そうだよね、勝ち点1差でね、昇格できないっていう、危ないよね、ことがありましたからね。去年の2003年ってまだ桑田現役だよ。いやこんな選手名感があるんですか。そう、あの今日コメントにもね、あ、プレーオフに出たことないチームのサポーターはプレーオフに詳しくねえなと、徳島は4位だよと、去年は第一県の相手は長崎だよって京都のサポーターが言ってる。すいません、ケイトレオフ出たことない。ケイトが言ってる。残り何年連続で逃したケイト。何でも知ってる。どうせこれケイトでしょ。あ、そういうことか。当事者だからね。京都が2年連続。京都で絡むってさ、どうせケイトだよ。詳しくないなって言われちゃったから。でも、ベイスターズにドミモがいるの。すごいじゃないですか。これそう。去年とか、でもこれね、これ読んでると勝手にあの自動的に一夜明けるから、もう本当にもう、もはや今年の名監督とかスタッフとかコーチとかから見ません。ああ、そう、面白いね。まあそれは後で見ようみたいな。ゴジラン in ニューヨークって書いてある。2003年、すげえ。ゴジラン in ニューヨークって書いてある。なんかオープン戦だけで中継してたもんね。そうか。じゃあ逆に行かなかった今その京都のサポーターに突っ込まれたように、まだルールは知られてないっていう。浸透はしてないでしょ。浸透はしてないですね。そういうことですね。当事者だったんですけど、一応残り1分でっていう。そうだね、山川も7位だったよね。そうそう、勝ち点66で並んでっていうあれだったんですけど、ルール、よく分かんなかった。どうやったら出れたんだっけ。山川の場合はどうやって最終節、去年のね、去年の最終節は千葉が鳥取に追いつかなければ出てた。ああ、そうだ、しかも千葉、あの最終節負けててひっくり返すんだよね。一時、4位に浮上してるんですよ。前半終わった時点は4位山が、そうだった。まあルールよく知らないんで、5位特殊、だからなんかっていう、4位まで上がって、だんだん千葉が点取るたびに落ちてくっていう。なるほどね。最後にまあ、結局外れてしまった。どう思ったその、ご本人としては。あのね、実は僕その試合現地にいなくてですね、風邪をひいて、家でタブレットを駆使しながら全部見てて、これもう行けないからみんなのためにプレーオフのチケット買えるだけ買おうっていう、金に糸目をつけるなっていう上層部からの指令が出て、こっちの方かなっていう、松本怖いな、こっちの方かなと思った瞬間に、なんか千葉の方でピコンっていうか動いて、うんって見たら、あ、権利失ったって思って。なるほどね。でも、あの正直なところ、まあ
惜しいなとも思ったし、うん、悔しいなって、そのプレーオフ見て悔しいなとはやっぱり思ったけど、まあ、当然ね、うん、でも、だって春先5月の半ばまでホームで勝ててないチームが、まあ、ダメだろっていう思いもどこかにあったり、ね、こればっかりはね、年間の最後の順位で見るからね、うん、そうそうそう、今までの結果をどうみたいな、うん、経過は見ないから、そうそうそう、結果だけしか見ないから、ね、まあ、だから、まあ、1年緊張感を持って試合をできたっていうのは、うん、いい経験になったかなと。さっきのやっぱりパリーグのクライマックスシリーズのね、1年目2年目も導入した時はちょっといろいろルールの意味あったけど、うん、出た効果は消化ゲームは減ったみたいなとこは割と J2 の中でも出た、確かにね、うん、お、だってプレーオフ決勝、はい、決勝が 23,266 人、うん、おお、これ去年これ J2 で一番多いんじゃないですか。去年大分の時は何万人だったの、ちなみに分かる、去年の一昨年の最初の大分千葉、うん、雨が降って行くのやめたんだよ、ね、そうそう、俺上の方で見てた、去年が23,000、サトルさん、はい、23,000で、西京極、これリーグってなんだろう、リーグ戦です、リーグ平均だ、あ、リーグ平均だと6,000、あ、リーグでその京都対徳島、あ、京都対徳島やった時が、同じカードだった時ね、6,128人、そんなに入る、で、徳島でやった時は同じカードで5,129人、まあだからさ、国立競技場でね、プレーオフ決勝やってる、東京でやってるんだし、うん、全然その現地の人以外の人も結構来て2万3000なんだから、そうそうそう、これもプレーオフに言いたいんですよ、はい、どうぞ、なんで国立なのっていう、あ、これかわいそうだなって、あの京都にしろ、ね、徳島にしろ、そうだね、京都と徳島ってこれどっちも西日本の、ね、まあ例えば長井でやるとか、そうそう、まあ一つ、ね、まだ結局大分千葉のプレーオフは27,433、同じぐらい、まあ、同じぐらい、ね、まあ、ね、うん、2万3000と2万5000前後が J2 の試合に来るっていうのはこれはすごいことですよ、ないっすね、ね、アリファの試合これは、ね、2700人だったから、あ、でもね、それ俺正直ショック受けた、あの3連休の中みたいな、あ、そうだ、ね、1万人超えたところはないんでしょ J2 で、あ、そうなんだ、うん、一応欲しいところはなんか9000何人とかだったけど、ね、うーん、もうなんか信じらんないでしょ今の話聞いてて、だからまあでもあの昔のフロンターレもそうだったもんね、そうだよ、昔のフロンターレ3連休でも3000人しかいない時なんてザラでしたから、そうだよな、うん、それは今うちだったもん、まあでもその新規ファンの開拓とか注目に、まあプレーオフの決勝とかそういうとこはまあいいんじゃねっていうとこは、さっきの野球と似てんのねっていう感じ、そうだ、なんか似てますね、似てる感じはしますね、どう変わっていくんだろうってのは興味ありますよね、うん、プロ野球のプレーオフも最初そのやっぱりアドバンテージもなくてっていうところから、うん、まあ、あのとりあえずやってみましょうみたいなところから、うん、まあ、ホークスが泣いてみたいなところがあったので、結果今、まあ、なんとなく多くの人が納得するような形になっているので、うん、今後もその JF のプレーオフはまた変わっていくのかなと、まあ、いてほしいなとは思うし、コメントにあった通り見ると、今年から JF のプレーオフの決勝はまずどこでやるんだろうねって、さっき国立おかしいじゃないかって話があって、でも今回収したでしょ、あれ国立回収するかどうすんだろう、どうすんだろう、日産とかなんだ、埼玉スタジアムとか言われるんじゃないですかね、じゃあさ、無観客じゃん、無観客すごいこと言ってきたね、すごいよね、触れちゃう、弾幕なし、弾幕なしでしょ、時事ネタ、そうばせいいよ笑なんで清原、打ち合わせしたら清原ってしないしない、まあ場所はね、そうね、うん、別に関東圏である必要はないと思うんですよ、確かに、でも2万何人ですよね、去年こちら2万3000人、去年2万3000だったらいいじゃん、届きで、いやだから届きでやろうよ、私から提案とすれば、あとこう工業的なね、うん、意味もあるから持ち回りでもいいじゃないですか、こう、まあね、北から南までいろんなところでプレーオフ決勝みたいなのは、もう天皇杯の4回戦っぽい匂いがするけどね、だなんかで本当はできればそのプレーオフに出場したチームによって決め会場を変えて欲しいっていうのはありますよね、なるほどね、あの去年天皇杯で甲府札幌、はいはい、イン熊本あったね、あった、ね、あれが確か帰りのバスがありませんみたいなのが出て、そうそう、それで平日ナイターだったんでしたっけ、あったあったあった、そういうのがあって、ああいうのってちょっとなんであそこやんだろうね、死んじゃないのみたいな思いましたからね、肌から見てても、うん、そうか、野球との違いはそこだね、そこだね、交通の便っていうのを考える、基本的にサッカーのやってるスタジアムって徒歩20分とか、まあ、バスでとか、うん、不便じゃないですか、そうだよね、野津田とか、うん、野津田はね、あとロプラとかね、なんか揉めてんのか分かんないんだけど、30日のがアクセスが悪かったのか、うん、謝罪文出してましたよ、なんかだって藤枝だってアクセスめちゃくちゃね、最近知ってこれで J リーグ目指してんのみたいな、はははははアクセスの話されるとね、アルギンはね、どうしても最寄りの駅から歩いて1時間っていう
うん、野球場ってどのアクセスいいもんね。いいね。だ西武球場前駅だよ。西武球場前駅行くのが遠いんだけどね。いやいや、あのハマスタなんて館内の駅前ですよ。確かに一等地、一等地ですよ。いや、あんないいとこでなんであんなにお客さん入んないの、あんないいとこだって。いや、それは多分最初の段階で見切りをつけられる。あ、もう今年も消化試合だなみたいな。でもあれ館内特急止まんないでしょ。特急、特急止まんないでしょ西武球場前駅はね。ネギ線各駅停車しかない。普段レッドアローゴーってさ、これならまっすぐ行くじゃん。曲がるの超曲がられる。あ、でもすごいよ。ライオンズの場合は、西武ライオンズの場合は試合の時はものすごいダイヤ改正して、うん、もう乗り継ぎほとんどな、うん、ワンストップでババって、うん、球場連れてくる。国分寺から乗るんだけど、それね、おとぎでしたね。途中おとぎ下車に乗っていくんだ。レオライナーです、ね、レオライナーというおとぎ下車に乗って。でも30分ぐらいだったでしょ。そうですね。ね、おとぎ下車とか言うから、そうなのって調べたら、レオライナーだよ、本当に。本当昔、遊具だったんだよね。そう。ああいう遊具がこう、うん、あって、園内列車みたいなのがあってんだよ。それを、鉄道認可申請出して、西武山口線って名前変えてやってるっていう時点で、びっくりしたの。山口線なんですよ、あれ。山口線。チップは遊園地西球場前っていう。でもあんなからさ、松崎しげるが歌う歌い出すじゃん。あ、そうだね。あれ、歌ないな。しげるじゃない方か。いや、歌球団が歌うんだよね。流れてくるとテンション上がる。あ、そうか。チャッチャチャーって、ね、そう耳障りな。もう何で、日ハムって、はい、ちなみに、日ハム、はい。プレーオフって、プレーオフ。おう、じゃあ、ソ連とやってんじゃん、一緒に。パ・リーグのプレーオフ。だって、君取り負けたじゃん。あ、そうだね。だから、そういう逆転とかあったのかなって。パリーグが、あ、日ハム、ファイターズが1位になったのに、うん、日本シリーズ出れなかった時ってあるの？ない。逆に要は1位で順当で勝っていて、うん、それこそ野村監督の優待とか、そういったもので勝ってて、順当に勝っている。そうだね。まだ、あれだね。下克上に会ったことがない。会ったことないんだ。ロッテとかよくわかんない球団に挙げられるとか。はいはいはい。ロッテね。逆にさ、じゃあごめん、もう一回パリーグのプレーオフ聞きたいんですけど、一度もリーグ優勝してなくて、日本シリーズこのプレーオフ制度でよく出てるっていうのはどこなの？ロッテなの？ね、リーグ優勝してないのに日本シリーズに出るぞっていうパターンが多かったのはどこなの？西武1回、西武2回ね。西武2回、ロッテ1回、ロッテ1回しかないんだ。おー、2回、ロッテ2回、2、そこの2チームだけ。オリックスはない、そこの2チームぐらいですね。で、あとはみんな順当に、いわゆるそう順当と、優勝1位になったチームがそのままいってる。そう多分ソフトバンクが1位下ろされてることが多いだけだと思う。うん、そう、多分うちは4回のうち多分4回ソフトバンクじゃないのみたいな感じなんですか。逆に短期決戦弱いの。本当ね、短期決戦になったら松中が急にあいつの打率がね、急に短期決戦の間だけ20の2とかなんかそういうさ、ひどい打率になるわけね。なんか確か秋の風物詩ってグーグーかなんかで調べると松中信彦って入ってるし。そうなの。そう、ひどい。でそう考えるとやっぱ J のプレーオフもキーマンが出てくるのかな。まあ、そうはありえるね。そのラッキーボーイ的な、逆にソフトバンク的なのがもう京都じゃないですか。まあちょっと近いよね。京都なんか2位になればいいんだよね。そうですね。確かにそうだと思うんですけど、だから上がった千葉とか、あ、違う、ごめんなさい、上がってない。大分、大分ね、京都っていう、徳島、大分、徳島ねっていうのはラッキーボーイがいたのかなってのが気になりますね。大分はラッキーボーイがいたと思いますね。森島でしょ、違ったっけ、あの時。最後プレーくれたの、最後プレーオフで国立競技場で千葉戦でゴールを決めたのが元千葉所属の林だったと。あ、そうだ、ラッキーボーイだ。それはラッキーボーイだ。あれは持ってたね。ちょっと震えましたね。そうだ、あれはテレビで見てて、ね、うわーって。徳島いたのかな、どうだったっけね、そうあったのかな。確かにそういう選手がいるチームってプレーオフとか短期決戦は強いね。まあ、勢いだからね、短期決戦男だ ね、 ね、やっぱりそういるわけだよ、そういうのがね。いや、いいよね、これカップ戦みたいなもんなんだもん、要は。その時のチームの怪我人の状況とか勢いで、そうあんまりリーグ順位関係ないと思うな、サッカーは。確かに今、ライオンズプレーオフやったら、ね、危ねえだろうな。イーグルで12人死んでるとか言うからね。ああ、今やろうや。でもファームだけじゃないの、あれって。ね、野球のプレーオフはさ、アドバンテージが一生あるとかさ、その、ビジターチームが不利なようになってるじゃないですか。だけど、サッカーはほぼ一発勝負だし、その時の調子によっては6位が昇格することは十分あるし。選手登録ってどうなってるんですか、ルール的に。野球って確か年間何試合か出たやつじゃないとダメだよね。ああ、そうだっけ、そんなのあるんですか。確かあるある。じゃあそれをうちのデータマンに調べさせますか。なんでかって言ったら、プレーオフになった時に、急にさ、偶然上がったチームが、お金の力でさ、バーン選手取って、ドーンってそこだけ勝てばいいだけだみたいになるから、契約的な、だからそれはダメだから、ある程度試合に出た人、何パーセント出た人とか、確かあったよね。確かあったはず、
そのあるはずだから、まあ、もともと所属してればそれに越したことはないけど、いきなり移籍、ね、いきなり移籍してそうやるってことは私ダメだったはず、ね、あそのプレーオフの間に補強してそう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 、どうしたみたいになっちゃうとダメだみたいな、ダメだったあでも J リーグの昔っていうか2000年代とかでもラスト5試合になったリーグ戦で急に外国人ガンって取るようなとこはあったよ、ーリーグ戦から昔ねフロンターレもそれやりましたで、あそう、はい、イシドロ、ダニエル、リカルジーニョ、ルイス取って降格しましたその代わりマジーニョ、ペドリーニョ、アルバレンが消えました。あー、そうね、多分ルール上はプレーオフから新しい選手というのは多分ダメだけど、うん、その前のリーグ戦の最後の後半からガッて入れるのはありなんじゃないの、いや、ま、野球は確かもうウィンドウがだいぶ早いです。サッカー、例えば J2 の7位8位のチームがさ、ね、うん、これ絶対昇格したいと思ってさ、ラストね10月頃にね、うん、すんげえフォワード1人取ってでバッコバコ入れてプレーオフの勢いでいったらっていうのはルール上は多分ありそうな気がする、そっかあんのかそれは、いや、あ、うん、じゃあ、まあ、まだ J2 のプレーオフは2シーズンしかやってないし、うん、しかも、2年連続で3位のチームが昇格してねっていうね、うん、ちょっとこう、うん、失敗じゃね的な時もあるけど、まだやってみ始まったばっかなの、まだ歴史がね、歴史がパリーが10年やってる、そうだよね、逆にそれの方が面白いかもしれないですね、第三者目線で言ってしまえばですけど、うん、それはそうだと思う、うん、まあ、ただ大分みたいなチームが上がって1年でコテンパにやられて落ちてきちゃうっていうのもまた別の課題が出るかなと思うんですよね、そう、今のルール野じ馬的に見れば面白いじゃん、当然面白いけど、で当事者からしたらすごい辛い辛いよあれはと思いますよね、大分さ3億5000万のさ、まあ、おかしくなかったの正直おかしいと思う、あれとはどんだけ J1 に行くからあれとはどんだけ苦労してさ5000万増えたら、そうそうそう、でも確かに1回無理して昇格して落っこったら元も子もそうだよね、実際大分はそうでさ、おかしいよね、そうだからこう、これそのルールの不備というよりはもうあと倫理的な問題だと思うの6位のチームが無理して上がって、うん、どうせ1年でめったくそんなって落っこってくるのって、うん、それってじゃあ他の J2 の健全になんとかやりくりしようっていうクラブからするとおいおいって思うのは、それはまあ、 あの J リーグの中の特に財務とかちゃんと見てる人って結構厳しくしないといけないかなとは思う、結構コッパみじんに砕き散って落ちてくるって、そのさプレーオフと同じ言ってるけど大きなすげえ大きな違いその差はそこ、まあ、特にパリーグのプレーオフ、まあいいや、うん、セリーグでもいいんだけど、プレーオフで勝ったらじゃあどうなるかって、日本シリーズ中また短期決戦が待ってるけど、ね、J2 のプレーオフで勝ったら J1 っていう1年間超厳しいのが待ってるわけです、そこの違いがやっぱ大きくて、まあ、そう、根本的な違いは、うん、プロ野球はあのチャンピオンを決めるためにやってるんだから、こっちは入れ替えっていうね、その予算規模も何も違うリーグに行って帰って行って帰ってみたいなことを決める短期決戦を結構ね一発勝負でパポンとやっちゃうから、うん、そこの違いでもあるよね、でかいよねこれ、でもやっぱプレーオフのその出場権を得ました、うん、経営審査に入ります、ちょっと経営的に不健全ですね、ダメージ出ないでくださいって言われたら今度逆にそっちでショックを受けちゃう、うん、そうだね、出れないでしょ、あそもそもそうそう最初出れないの、もうね、J1 ライセンスを、そう、J1 ライセンスを持ってないと、現在持ってないっていうクラブが、例えば北九とか水戸とかいうのが3位とかに入っても、2位とか入ってもダメなの、うん、それは準決勝は戦えないから、うん、自動的に決勝のもう1チームが決まりってね、厳しいんですね、それは厳しい厳しいんだよ厳しいな、こんなのんきに応援してる場合じゃないんですよ、まさか朝、ごめん、ちょっと話変わるけど、うん、あのすげえ思ったのがあのアドバンテージの話で、うん、JF のプレーオフってアドバンテージで、まあ、一つとしてホームでやれると、うん、上の方の順位がね、うん、まあ、引き分けの場合ホームが勝つってのはいいけど、でホームでやれることにサッカーの場合結構重きを置いてるじゃん、うん、置いてるね、で、うん、で、まあ、ホームでやれるのは結構俺たち頑張ろうって頑張ろうって言ったんだけど、うん、パ・リーグの場合もさ、上の方の順位のチームでの球場でやるじゃん、うん、やるね、で、例えば1位がソフトバンクやったら、うん、あのヤフードームにぶっ飛んだけど、うん、でその1位が西武ならぶっと西武ドームだけど、そうそう、ね、うん、野球でいうさホームのアドバンテージでどんだけあるんだろうね、そうだね、うん、ただロッテとかやっぱその辺強いよね、でかいのかな、これねプレーオフのネタなんだけど、うん、2005年かなロッテと西武がファーストステージで、はいはいはい、内側に、ライオンズが2位で3位が、あの史上最大の下克上よロッテが、あああったあった、あの時に、うんうん、3位からなかったですね、西武側はガラガラで、でロッテ側はパンパンでした、うん、でロッテ側から詰めろ詰めろコールが起きて、ああ俺それ現場にいて、俺も現場にいた、それ俺も現場にいた、どっち側にいたの、俺ロッテ側にいた、俺西武側にいて、ケイクもいたで俺ね実はあの時フェンスギリギリのところで警備員と話してたの、
おうおう、俺はもつ煮を買いに行きたいと。あのね、センターにあのね、センターそうそうそう、バックスクリーンのところにあるんですよ。それはね、美味しいんだ。もつ煮屋さんがあって、それはね、西武側の外野で、ロッテ側の外野の間にあるんですよ。で、なんかこっち側までなんか寄っちゃってんの、解消地帯みたいなの、ロッテの応援団がこれでいっぱいだから、西武側までぐわー入ってきたわけ。そうそうそう。で、シャトルは怒って、怒ってない怒ってない、俺だったらもつ煮食わせろって言ってたのね、警備員に。そしたらさ、まあいるわけですよ、某大手掲示板が大好きな人たちに。はいはい。あそこ、俺、ライオンズがスタンドを詰めなかったのは、うん、俺がもつ煮もつ煮と叫んでた。ね、兄ちゃんに書かれてる。無駄な揉め事を起こしやがってみて、もつ煮ぐらい我慢しろみたいな。これね、ロッテ側の、ね、ライトスタンドに行ったの。うん、ライトスタンドに行って、であのロッテファンめっちゃ来たなって、で当然レフト側まで来たんだけど、西武側がこう要は端っこ詰めてくれなくて、1人か2人ぐらい、応援団かファンか知らないけど、が1人いるの。そいつがいるせいでロッテファンがもっと入れないわけね。それ俺だったの。それでみんなこっちブーって、ブーメロブーメロって言ってたんだよ。俺もつ煮もつ煮って言ったんだけど、一人。あ、じゃあお前だ。もつ煮のせいで詰められなかった。ライトスタンドの3500人からブーイングされてるの。3500歳言うな。1じゃなかったと思うけどね。いやでも本当に美味しいんだよ、ロッテの。今日ね、今日実はあの今日後で休憩時間にもつ煮仕込んでるの。おっ、いいね。あの実はちょっと皆さんに振る舞うんで、ね、で、今日はあれですね、放送はあの立川のね、福山さんが店長が、あーそうだね、起点から起点からお送りさせていただいて、心温まるお店でございます。いちょっとあのすみません、あのまもなく第一部終了のお時間なんですが、はい、ちょっと起点の店内だけをぐるっと映しますので、うん、あ、ぜひぜひ、どうぞ、さん、ちょっとこの間にこちらでトークしてますか。しましょう。もうね、サッカーと野球もいっぱいポスターがね。野球は少ないか。あ、後ろのちゃんと一応山がも映していて、あ、まあ、出ちゃったからさ。やめすぎよ。いや、いいじゃん、映してよ。天井にもね、天井のポスターね。はいはい。いや、絶対映ってないでしょ、これ。で、やっぱ福山としては、うん、ね、福岡アイクラブやるのじゃないですか。その J1 人っていう。昔だね。うん、目標としてはプレーオフ進出なのか、自動昇格なのかっていうのを俺聞いてみたいなと思って。ああ、今年の目標？うん。今年の目標はね、別にどっちも行かなくていいよ。もし、難しいな。ゆるい立場だったら。ゆるいな。行ける立場だったら、俺は個人的にプレーオフに行きたいね。ああ、プレーオフ行きたい。なぜなら、アビッパって過去昔に入れ替え制の常連だった。うん、ああ、ね、そっかそっか。思い出した。なんか変なの思い出した。神を見た夜。神を見た夜。あとでみんなビデオ見ようか。いやーもういい。何回見たって結果変わんねえ。そうビデオだから。そうそうそう。伊藤明のずっと決めた後フロンタイムの時間おしまいだから。中西がね、あの時の模様をずっと語るっていう。まあそういうあのアビスパはね、昔常連でしたよね。常連です。入れ替え戦のもうドキドキの、ね、どっちでもね、J2 のサッカーとして出る場合もそうし。J1 の16位として出ることもしばしば。それで柏レイソルやってダメだった時もあるし、神戸やってダメだった時もあるし、そういうのを久しくないんですよね、このね、久しくないんですよ、ね、だからやっぱりプレーオフなんで、あの入れ替え戦推進派なの俺は。今でもあのやってほしいなと思う。あのそうだよね、入れ替え戦あった方がいいよね、 J1 J2 もね、 J1 のやるっていうのは絶対面白いから。同じドキドキだったらそっちの方がよくね、バモちゃんも。そうですね、だって J1 の16位とさ、 J2 の3位がさ、ガチってやるんだぜ。いや、それの方がいいですよ。チャンスがありますしね。そう、味わえるってこと。味わえますしね。味わえなかったんですよ。そうだよね。あと一歩で逃すって。そうそう、だから僕は J1 を応援、 J1 のクラブを応援してる人からしたって、なんか J2 のプレーオフドキドキしてて面白そうだなって思うのかなと思って。いや、本当面白いと思うんですけどね。だって J1 こそ消化試合が増えそうじゃないですか。その、まあ、まさにそうですよね。J1 の消化試合がいっぱいあるだろうし。J1 の消化試合だ。それだったらさ、うん、もしプレー入れ替え戦があったら、去年だったら湘南対京都、この入れ替え戦があったら、あ、そうそうそう、面白いで、面白いでこれね。今日湘南対京都 J2 みたいだね。湘南湘南なんか J2 のチームが結構ズバズバと言いましたよね。湘南対京都ってね、なんかあんまりこれ多分視聴者の人も思ってるんじゃないかなと思うのは、まだその J2 プレーオフを導入して2年しか経ってない不備って、なんで J1 の16番目のクラブ、ある程度 J2 のクラブが超えたら予算もでかいし、選手だって質も高いじゃないですか。そういうクラブは問答無用でバーンって下に落とされて、なんで大借金抱えてる6位みたいなチームが J1 に入んだみたいなところにはちょっと納得いかねえっていうサッカーファンはいると思う。これはね、結構もう疑問
これ、うちの会社の三田サポも、これ例えば提案ですけど、今思いついた提案だけど、J2 のプレーオフ制度はやるじゃないですか、はい、で例えばそこの決勝勝った大分でも徳島でもいいんだけど、そこともう一回 J1 の16位チームがちゃんと入れ替え戦するんだったら、まだ納得、まだ納得みたいな。じゃあ J1 でやれるねと。そうそうそう。J1 のチーム破って上がってんだから、ね。それぐらい壁を高くしとかないと。そうそう。それぐらいの壁高くしないと。6位ぐらいでフラッと上がっても大変なもやるんだから。まあ、確かにね、それは思うよね。壁を高い方がいいよ、ね。徳島が今年どうなるのかなっていうのは、ね。今年ね、徳島が。今現在徳島って何位なんですか？何試合は？最下位。最下位ですか？1点も入れてない。4試合やってまだ0得点で17失点みたいな。そう。上がっちゃったみたいな、まあね、この後は、ね、どうなるか分かんないですけどね、もしも、まあまだまだね、その最初の大分のような状況になったら結局どうなんだって話になるからね、うん、J2 プレーオフで上がるのってどうなんだってなるからね、まあまあ話は尽きませんが、はいはい、第1部あのプレーオフについて、はいはい、3回の、ね、裏の攻撃を、うん、まあ、3回俺はタバコ吸ってないで、5分休憩入れます、はい、で第2部は、5人目のゲストも揃いましたので、次第2部からは5人で行きます。あれついたあれとか言っちゃう、ね、これ面白いのがさ、サッカーならさ試合開始前に絶対来るんじゃん。そうそうそう。でも野球ってさ、みんなつるつる来るよね。平気で7時半チケットとか売ってるもんね。あるね、7回からできるね。そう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 。俺一回千葉マリン9時とかについて、はい、ということで第1部締めます、はい、ありがとうございました、はい、ありがとうございます。
さあさあ第2部スタートします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ありがとうございます。早くボンボ座りなさい。第2部から5人目のゲストが参戦しましたので、もう始まったの、もう今第2部始スタートしてます。ずっとカメラ動いてます。じゃあ今バモちゃんとですね野崎さんのベイスターズコンビのツーショットを今まあまあまあ飲むじゃないですか。なんか1ヶ月ぶりの懐かしいツーショット。ちょっといいや、ビール飲むとか初めて見るよ俺店員さんいないの今日。今日いないね。すいません。レモンサワーが欲しい。いいっすか。自己紹介ごめんなさいね、前でレモンサワー。まあ2月8日土曜日の今年一発目の Z 放送に出ていただいたお二人のお一方がやっと到着したので、どうも、はじめまして。じゃあ自己紹介をどうもよろしくお願いします。どうも、野崎です。どうも。おっよっ。いや今日はベイスターズファンということで、ベイスターズファンということでね、パリーグサッカーナイトにベイスターズファン、パリーグだよ今日。パリーグですよ。でも野崎さんはそもそもスタートは西武ライオンズなんですよね。かな。おお、うん、かなって野崎ナイトの時その話したじゃん。そしたらね、この前西武球場あったもんね。ありましたね。西武球場っていうの、西武ドーム、西武ドーム、ね、俺でも西武球場っつっちゃうんですよ。今みんなの紹介する時に一応サッカー的にもあって話もしてるんで、現栃木 SC の野崎さんでいいですね。そうですね。で元フロンターレ、はい、危険なドルフィンの野崎さんでいいですよ。デンジャラス川崎ドルフィン BKD、 デンジャラス川崎ドルフィン結成当初のメンバーサッカー的にはそれ で野球的には一番最初は西武ライオンズ、うん、で今好きなのはベイスターズってことですかね。なんでベイスターズが好きかってそこは違う。第2回の時ですね。シャウエッセン美味しそう。じゃ自由すぎるでしょ。で、もう加わって5人で。すごいね。第2部を熱く語るんだね。で今起点の店主の福山さんはもつに今仕込んでます。うん、おお。来ましたか。ウーロン茶ください。放送中に注文ね。もつに。もつにこれ。千葉ワリーナの部に味を利けようと頑張ったから。はい、俺のもつにです。ないとまた。やめろ。干渉帯に。これじゃ映るからドボーとかね。これとりあえずカメラに映した方がいいのかな。あ、じゃあ寄りますよ。はいはい、これ福山さん特製のもつに、あんま傾けるとこぼれちゃうから。はいはいはい、映ってますか。すごい美味しそうですよ。俺の分は。箸上げて。あれ、君なんかテレフォン写真。美味しそうですよ。じゃあちょっと早速一口いただいてみようかなと思うんで。いつから食レポ始めたんだよ。てかそれ。いただきまーす。ハムこれ俺のやつ。俺のやつ。なんで。じゃあこれ食った方がいいよ。うん。すごいね。濃厚。そうですか。そう。美味しい。千葉マリンのもつ煮って本当に濃厚で、うん、俺さっき一口味見させてもらったんだけど、あ、これ川島屋の味だって言って超泣きそうになった。これにライスついてたらもつライスだって。いやこれねライスは持ってくんだよ家から。でも千葉マリンのもつ煮食ったことないからわかんない。食べた方がいいですよ絶対、うん、だからね、これおすすめです。あとイカゲソ揚げ、あれね家からマヨネーズと七味持ってくって。あとは千葉マリンのコーラ近藤さんから買うべきっていう。こんなになんかひたすら飲んで食っての映像がねえ。さて、いきますよ。第2部のテーマがありまして、はい、まず大きなテーマはユニフォームっていうね、うん、これパリーグのサッカー、パリーグとサッカーのこのユニフォームみたいなテーマなんですけど、はい、一応台本にあるのは色ね、うん、でこれ多分野球のこと言ってるんですけど、そうですね、色かっこ統一感がない外野のこういろんなユニフォームの色を着てるとか、レジェンドユニ、これよくパリーグでね、うん、やってるレジェンドユニフォーム着用試合とかってあるんで、そういうサッカーとはちょっと違う色の話と、はい、あとまあ値段って書いてあるんで、だよにはユニフォームのこのそもそものサッカーのユニフォームの値段と野球のこう値段みたいなところで、なんかまあトークを広げてくださいっていうのが、はい、はい、どうぞ。では第2部いきましょう。佐藤さんが一番多分そうですね、ちょっとこれ僕ずっと前々からの疑問だったんですね、うん、僕ちょっと着替えたんですけど、うん、これ西武鉄道100周年、うんうん、これ僕の友達っていうか知ってるやつの中学生が描いた絵がこれになったんですけどね、うん、そすごい、うん、応援仲間の、でやっぱり2000何年かな、ちょっと、うん、具体的には何年からか、多分ソフトバンクが一番最初に鷹の祭典をやった時が、その外野の色が変わる、うん、っていうきっかけになったと思うんですよ、ね、何色よ今年は。
今年勝ちどきレッドって言ってましたよ。去年紫、うん、あれ水色だったのさ最初。最初は勝ち、うわ最初何水色かな、勝ちどきレッドだよね、うん、で優勝してるんだよね、うん、なんかフロンターレみたいな水色、やっぱりその、うん、そうっすね、外野の外野席は色を求めてないのかって、これすごい、やもしこの番組を野球が好きで、はい、サッカーにあまり興味がなくて、うんうん、野球が好きっていう人でいたらぜひ聞いてみたい、聞いてみたいです。これそのチーム色を、そうですね、ライオンズで統一感、そうそう、ライオンズだっていきなり色変えましたからね。じゃあリサちゃん呼びかけてあげてください。でライオンズはサテルさんからの問いかけを、ブルーでしょ、そうです ねそれがずっと、そうか、あの最後に日本一になった時もあの時も、まあ正面はグレーだけど、ここね、後ろはブルー、うん、あのポリバケツブルーと呼ばれたブルーだったのに、最近は今はコンレジェンドブルー、これはこれあれだね、それ今年のです。そうそうそう、このブルーですね。でもスカイブラウンズのチームからもすっかりこっちになっちゃった、うんうんうん、コンレジェンドブルーっていうの、これ、うん、そうですね、うん、色が変わることについて、ライオンズの色ってだって俺白、この赤、この緑、うん、そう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 、ね、これはだって電車のから、この青、この青、この青、確かに、確かに、それとあとこの何つうの、このトリコロールじゃなくて、ああ何ていうんだろう、で電車ロールっていうのが、この3色はライオンズカラーで、こう秩父線とか行くとこの、うん、そうなんですよね、とかさ走ってるじゃん、ね、レオライナーもあれですもん、そう、これがライオンズカラーっていうものだと思うんだけど、ね、うん、この色が変わるっていうのはどうなのかなっていう、うん、本当に真剣に視聴者には呼びかけるんで、はい、ぜひぜひ、この4人方ではどう思ってるんですかっていうのをちょっとチームカラーってクロスだな。これでさ、じゃあロッテのファンがさ、ビジターじゃ黒きましょうってさ、うん、例えばこのなんつうの、なんかすごい青年団の時代にさやってますね、やったわけじゃん、うんうん、だそこはチームカラーっていうか、ホームはホーム用のユニフォーム着て、ビジターの試合は黒着て、うん、だからちょっとロッテのファンはビジターゲームは黒着て、うん、っていうのは統一できてるけど、それ以外のファンはバラバラですよね、バラバラっていうかね、好きなの着て、うん、それは急いでいいのとか悪いのって話になっちゃうと思ったんですけど、まあ、けど、 どうなのかなっている人たちは、だってあの東京 OMX ってなぜか知らないけどソフトバンクの中継してるじゃないですか、うんうん、であれをやっぱり見てると、まあ、外野席の色が汚いって言い方しちゃいけないけど煩雑だなっていう、うん、スタンドが映った時に赤着てる人いればピンク着てる人もいるし黄色着てる人もいるし、うん、元々のソフトバンクのユニフォーム着てる人もいるっていう、ソフトバンク、チームカラーは黄色ですよね、うん、応援団は緑である、ね、グリーンですよ、緑にこだわってるよ、うん、だからどうなのかなっていう、その色の統一感があるないっていう、私が仕切りますよ、統一感がパリーグのね、今のユニフォームの話、うん、なくてもいいじゃん派はちょっと手を挙げてください、なくていいんじゃないのっていう人は、俺なくてもいいと思う、なくていい派、うんうん、野球の方で、そんな場も周りを伺う必要ない野球の方で、ちなみにリサーチャーも手を挙げてます、だってそもそもで、だってパリーグの外野なんて統一もクソもなかったじゃん、みんなスーツ、私服、はい、当時はね、うん、じゃあ統一した方がいいんじゃねえのっていうのは、うん、俺こっちだな、これパリーグでよ、もう野球じゃないです、パリーグと関係ないでしょ、うん、ちなみに福山はどっち派ですか、統一し野球、野球が色の外野の着てるものがバラバラでいいじゃない派か、あーなるほどね、どっちですか、バラバラでいいんじゃないかな、うん、バラバラ、うん、なんか一試合なんか球団が合わせましょうって言った時に空気読まずになんか違うように着てきちゃうのはあれかもしれないけど、うん、なんかそれでたまたま、まあ、別にいいんじゃないかな、まあ、特にさバラバラかなでもいいんじゃないかなって言ったのはさ、うん、あのうちの球団がさ初めてさ大英の最初の最後の年に、うん、鷹の祭典って名前で、来場者に全員ユニフォームをプレゼントするっていう暴挙に出たわけよ、暴挙暴挙よだれ出ちゃってそれでそれがかなりもう満席になって受けるもんだから、うん、今各球団が来場者全プレ、ベイスターズも去年ね、星のやつやってたやつが、キラキラしたやつとか、西武も100ね、来場者に全員とか来ない、ね、うん、やつだし、結構それ4万枚とか5万枚配るってことでしょ、そうそう、でそれすごいよね、最初は1試合だけだった、うん、その日だけに来てくれたみんなっていうのはあったけど、人気で過ぎてチケット買えないからって試合を増やして、うんうんうん、今年はね5、6、もっとあの10試合なんじゃないかな、
と、うん、今福山が着てるのはちなみに僕が着てたこれはそうです、うん、鷹の祭典って言って毎年色が違うんだよね。紫そうそう鼻くそ鼻くそをつけてねえよ鼻くそをつけてねえ汚ねえな。工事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 これはアビスパンのでしょ。あ、もうもっともっといわゆる球団のカラーではない色のバージョンを始めたのはソフバンが初めてってこと。そうじゃないダイエーじゃなくてソフバンかになってからダイエーじゃなくてソフトバンクですね。これ2004年これはね、いやもっと最近だよ。あ、違うか、うん、あれ、高野祭典の一発目って2004ぐらいじゃないかな、確か歴史を紐解く。ちょっと今視聴者の方からですね、はい、うん、ユニを着るようになったのって J リーグの影響っていう、そうでしょう、そうでしょう、間違いないかなって、ううこうやって考えると野球で一番ユニを着出した文化できたのってロッテじゃない。多分今日西武ライオンズ東京応援団かもしれない。あ、東京応援団ね上下ユニ来てたからね上下ユニ来てなポークってよあのこうなんか言ったらちゃんとベルトとかもちゃんとこうしてマイクは履いてないけど今ちゃんとやって伊原さんに怒られるみたいなヒゲも剃らないとダメだしなそうだった確かに、ね、まあそれはまああったとしてあったとしてもこういう配ってどう来場者に全員っていうのは確かに高橋さんの影響があったな。みんなでユニフォームを着て応援しましょうねっていうのはロッテが最初だ。千葉ロッテはさ、あの要するにさファンクラブがあるじゃん、うんうん、ファンクラブ入るとあれ入れなんてくれたんだよね。なんか3000だかの一着レプリカのなんかテロテロのなんか、うん、まあとりあえず1年間持ちますよみたいなテロテロの、うんなんかこういうしっかり、うん、今のしっかりしたやつじゃなくてオーセンティックじゃなくてね、うんうん、これも強くなりましたもん。これこういうんじゃない、うん、だからパジャマみたいなやつもあって、そうそう、なんかねあった今野崎さんの右後ろにあるそのライオンズブルーっていうのは今年のファンクラブに入った人に全部あげてるこれさ、選手で着るわけじゃないじゃん。これオーセンではないんですよね。これねあくまでもレプリカ、あのもうあれ印刷なのこれも、うん、要はこれをワッペンとかじゃあ、そうそうそう、これもでもこういうのがなくて、うんうん、これ全部印刷でできてるっていう。だから原価は、まあ、何枚も作ってるのかな、当然安いだろうっていう。それ多分10万枚近く作ってますね。相当作ってますね。ファンクラブに入った人全員にあげてる。隣のロッテのレプリカはこれはちゃんとエンブレムがさ、ね、あの本物だね、ワッペンでしょ。これなんですよね。まあでもまああれだよね。普通にグッズショップで売ってるような。2005年のやつか。それで今さっき野崎さんが言いかけた話っていうのはその何こう。こうファンクラブでもらえるタイプだからこういうのと一緒じゃない、うんうんうん、でそれがみんな来たっていうか要はその当時の応援団がそういう企画をしたのかもしれないよ、うんうん、ちょっとちょうど J リーグ始まってちょうどああいうものが始まった頃、かっこいいっていう、うんうん、だからみんなレプリカを着ましょうねっていうのは多分 J リーグが影響してるでしょう、ね、でそれってもしも仮説ですけど J リーグに刺激されてそうしたんだとしたら、うん、要は統一感のある色でやるべき、うんなのに違うわけじゃないですか。そうですね。また高野祭典なんてのはさ、これは紫でしょ。全然ホークスの色じゃないし、うん、で、赤だったり青だったり黄色だったりするわけ。やっぱり色の色やるよね。でそれ毎年それをやるから、あのその年にその時に来たお客さんが持ってる唯一のユニフォームってそれだから。うん、でじゃあみんな試合行きましょうねって言ったら当然そうカラフルになってるわけ。いい表現で言えばカラフルだけどさ。悪い表現で言うとね。ねえ、まあ、なんかなんだっていう。統一感ないっていうかね。テレビで映したときに綺麗じゃないよね。MX でよくやってるけどさ、本当にさっきも話したけど、ね、あれ MX でソフトバンクの中継やってるのはソフトバンク側からの申し入れなの。あれ7回とかさ映していますよね。外野とかでさ、うんうん、そうそうそう、あれ応援団とかこう旗があるとか、うんね、あれは、ね、ホークス側がソフトバンクを全国の球団に行きたくて、うん、東京でも中継をさせてくださいって言ったら、あの中継はソフトバンクの一社提供なの。あれはソフトバンクの金でやってるの。 MX はやらせてあげてる。そうなんだ。でだからもう中継とかもずっとソフトバンクでなんかプレゼントとかさ、そうそうそう、例えばなんつうのこの選手 の, この紹介とかこう練習の風景とかちょっとやったりとか、あれ一試合見てたら結構詳しくなるような。結構詳しくなる、うん、でも昔 ね, そうね、野球初めて見に来これ野球初めて見に行ってみようかなって思う視聴者の方に質問です、うん、ユニフォームなくてもいけますかっていう、あどっちが入りやすいですかって。初めて行くんだったらみんなが同じユニフォーム着てる場所なのか、 それとも好き勝手もらったユニフォームを着てる場所なのかっていうのはちょっとお聞きしてみたいなっていう。今ちょうどあの視聴者から の,、うん、あの統計で今要は統一するのが賛成か反対か、はい、どっちが多いですか。賛成派の意見、はい、威圧感があるからいいと、あとは多分、まあ、移りがいいとかそういった話で、今ちょうど入ってるんですけど統一反対、初心者が入りづらい。あ、それあると思う。あだから、うん、それが実は俺パリーグの狙いなのかな。あ、そう。
ちょっと閉鎖的に振るのが、うん、あー違う違う違う、その初心者が入りやすいようにするために、うん、あーなるほどね、そういうことね、いろんな色でいいよっていうのを認めてるのかなっていう、いろんな色でいいよって言ってるのは全球団じゃないですよ。でもそうだ、いろんな色でいいと言っても要はある程度こだわった色じゃないですか。例えば北海道であれば同ユニ、あの北海道レジェンドなんだっけ、北海道ユニフォームっていて、まあ、関連性はあるよ、そうあるような色で全部選んでいて、ないじゃんここ、トップロスもないさ、こういうさ小田崎色のさね、これなんで紫やん、じゃあじゃあじゃあ具体的に聞きましょうすいません、はい、ソフバンのファンはこの紫が出た時はどういう反応が一番多かったの、聞いてみたいですね。あ、だからあ今年は紫かっていうそれ受け入れる感じ、もう受け入れざるを得ない感じで、別に球団とか福岡とか、うん、あんまり縁もゆかりもねえ色だけどみたいな、あこれね、昔青が出た時に紺色が出た時に限界なだブルーとか言ってるからもうなんとも言えるなとなんとも言えるなと思ってあとあの佐藤さんの後ろにあるあの緑、ほらほらほら、これ年もあったわけ、これはなんかゆこれは、ね、南海のゆかりってこと、2012年一昨年、南海ホークス的な、南海ホークス的な感じだけど、それこの緑はそれいいじゃないですか、今切れば いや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 、逆にこれと全く同じ色で、うん、東北楽天が、うん、緑が、ね、緑やってますね、あの日ハムの2軍もこんな感じだよね、緑着てないと、あ違ったっけ、日ハムの2軍ってそうだから平気で、うん、ね、その球団同士で、これもやっぱほらエバーライフとかでコージンと同じ、ああやっぱスポンサーさんついてるんだ、6球団の中だったらソフマンが一番その突拍子もない無理くり変なおっしゃったすいません、紹介をされたらサプライズです後で後で紹介するから座っててもらいましょう、今日歌詞的なんですけどすいません話し続けます、はいはいはい、6球団の中で一番突拍子もない縁もゆかりもない色だな、だけどどんどん出していくのはソフバンってことでいいんですか、間違いない、それを一番ない、6球団の中で一番それがないのはどこなのっていうのは、ライオンズじゃないかな、いやでも要はユニを配布しない、レジェンドをやらない、レジェンドは多分ライオンズが一番最初やった、いや多分あれじゃないかな、要は突拍子もない色を着ないのオリックスだと、オリックスだね、だって赤着るじゃん大阪で、いやあれは近鉄時代のやってる、近鉄とか、あそこは結構有利で赤と青が使えるんだよ、あれでも、ね、ロッテのあロッテないね、でもあれ千葉な、千葉ユニか、あれ白か、だからロッテが突拍子もなくて、例えば青とか着ないですよ絶対、確かにロッテでしょ、だからそういう意味で ロッテね、で絶対ロッテ白黒色をめっちゃイメージしてる、確かにロッテが緑色にとか出したら絶対ブーって言われるから、じゃあパリーグの中で一番統一感、うん、この球団の色だみたいなことで守りたい傾向が強いのはロッテってことで、いや間違いない、一番緩いのはソフトバンク、もう悲しいけどね、もうね、この色だったんですよこのそれそうだよね、それじゃ脅せましたもん、この色ですよ、これはね、これはね、あの南海をダイエーが勝った時に当時の中内オーナーがあの南海の緑を残しましょうってこの緑があったそうだよ、そうそれが今やね、緑もそうなんもないさ真っ黄色のチームになっちゃってさいやまあまあホークスって名前が残っただけいいんだけどその話はまたお色にしたいや長くなるから、で色についてはどうなんですかね、逆にトスがやりましたよね、トス去年ね、あスイカのユニフォームスイカのユニフォームあれは緑と黒のトスって何色今、トスって青とピンクなんじゃないですか、あそうです、ちょっと逆質問でサッカー界の方で J1、J2 クラブで限定していいんですけど、全然球団カラーと違うユニバーンっていきなりこの試合だけ着るっていう事例って知ってます、去年のトスはそうだ、浦和、それはサードユニとかじゃなくてだよ、ホームのホームゲームで、そう、湘南じゃない、だってあ七夕ユニか、俺あれ草津がなんかあれ黒と赤の着てたよ、なんか一昨年ぐらいなんか、あああったっ け, 1だけ、その年だけ、うん、いやそういうなんかその1試合だけ、なんかあ1試合だけね、うん、うん、でもあんまりないんでしょ、なんかのサッカーでなんかの試合で、うん、こう色を変えたってあんま聞いたことないよ、ね、一気にクラブカラーを変えたってチームは、まあありますよね、神戸とか、そうそうね、トス、なんか試合でもあるんだよ、今年マリノフのさ、アウェイのユニフォーム全然なくない、マリノフだっけ、マリノフ、マリノフだっけ、どこなんか、まあ飲むじゃん、まあ、セカンドとかサードユニをちょっと変えるのはまあ置いといて、置いといて、ホームゲームのね、ホーム試合の、だってシーズン前からレプリカガンガン売ってるわけだから、うん、どのクラブもそれで突然この試合だけ違う色っつったサプライヤーの問題なのかな、あんまりやってないでしょっていうサッカー、神戸は完全にそんな感じじゃないですか、そう、うん、あのここだけ、ここだけもうみんな知ってると思うんですけど、世界中に配信してますけど、はい、アディダスって緑2色しかないです、うんうん、へぇー、なんでなんでって言ってたよ、はい、どことに、どのこの山鹿の2012と2013、その2色しか普通の購入して使う緑はない、ね、
常時置いてる緑はそれじゃないんだ。そうなんだ。もしかしたらそのサプライヤーの問題でサッカーって色を使えないのかなって。なるほどね、色の問題。そういう縛りがあったりするのかな、うん、サッカーは。でも野球だってアディダスもナイキもやってるから。だって野球のアディダスなんてね、うんうん、言わないで、言えないですけど、やめましょう。まあ、君の一番大嫌いなセリーグのチームの、うん、分かった。そうなんだ、まあね。まあいいや。でも、あそこは、僕、応援視察で、うん、プレーオフの、なんとか辰徳さんが、宙に舞うとかいう試合を見に行った。ああ、行ったんだ、行ったんだ。たまたま行っただけなんですよ、あれは。あ、そう。たまたま行ったらたまたま宙に舞いやがってっていう。あ、そう。本当に自分はファンなんじゃないの？ないない、絶対ない。小さい頃、巨人ファンだよ。違う、ない。絶対ないですよ。いや、長野の巨人戦ばっかでしょ。長野っていうのは長野長野オレンジだ。多分小学生の時持ってたんじゃないかな、巨人の帽子とかさ。長野とか出してた。まず、ごめんなさい。じゃあ、第2部の色の、問いかけは、うん、野球の方も、J やサッカーと同じように統一感があった方がいいじゃないかっていう意見はあるじゃないですか。特に、まあ、野崎さんも、佐藤さんもそうなんだけど。昔はさ、さっきプーも言ってたけど、その、野球はさ、会社帰りのサラリーマンとかがメガホンだけ持って。そうだよね、メガホンだったね。それがいつの間にかさ、サッカーに影響したか知らないけど、メガホンがさ、結構だから、ね、やつ例えばこんくらい大きさあるわけじゃん、メガホン1個持っても、ね、はい、それでも例えば阪神だったりとヒップアップだったり、うん、まあ、今のさ、メガホンこんなちっちゃいんだよ。今こういうちっちゃい持っててもこんな、これが倍ぐらいあるわけじゃん。昔はこれの太いやつみたいな。これが例えばこれオレンジだけどさ、オレンジはみんな持ったら結構これだけでさ、チームから出てたわけよ、うん、あ、でも今なんか今なんかしなきゃ手拍子で応援しましょうとか、小さくなったしね、メガホンはいらないと手拍子でやりましょうみたいなね。だからいや、でもサッカーの影響でしょうね。サッカーライブされてるよね、実際ね。それがいいか悪いかというと、俺はあんま良くないと思うんだよね。その代わり今ユニフォームがこう売ってるから、昔はユニフォームって、まあなんだろう、メジャーリーグのグッズショップみたいなとこ行くとさ、うんうんうん、メジャーリーグのレプリカ売ってたけど、日本のなかったっすね、絶対なかったですね、うん、確かにね。オーセンティックあるか、選手と仲良くなってもらうか。そうそうそう、うん、選手と仲良くなってもらう選択肢はなかなかないよ、うん、そんなに。で、ね、皆さんは基本サッカーも応援してるからこそどうなんだろうって思うじゃないですか。で、すごい疑問になる。野球しか興味ない人にとっては別にそんなの気にしてないけどっていう人も多分いると思う。もちろんいるでしょう、うん、で、サッカーしか応援してない人にとってはものすごい多分違和感を感じるっていうことですよね。ただうちの親父とかはさ、ヤフードームに野球とか見に来るんだけど、うん、普通の普段着で行ってるわけです、うん、で弁当買って食ってるんだけどさ。でも俺その時カープファンとかちょっと遠征してるカープファンとか、はいはい、コアのカープファンでも絶対サッカーとそんな見に行ってなさそうな人だけど、なんか靴も赤いの履いたりとか。あ、そうだね、メガホンはメガホンとか レプリカしまってるわけだけど、キーホルダーはぐらいちょっとカープが見えてるだけなんだけど、他のちょっとした小物が赤いもの入ってる。ワンポイントでね、ちょっとなんか入ってる。ああ、なるほど。そうすると本当にこの人赤にこだわってるなみたいな人がいるわけじゃん。それもさ、球団による気がしません？うん、カープはやっぱ赤にこだわるし、それはなんか自然に多分なんか小さい時かわかんないけどさ、なんとなく赤いものを買いましょうみたいな。まあ阪神ファンもそうかもしれないけど、うん、そういうので育ってきて大人になったのかもしれないけど、まあそうだね、12球団の中でそれはあるよね。背の方が色は正直濃いですよね、うん、色についてはプライド持ってるのはセリーグだな。だからパリーグはその一番緩いソフバンからね、一番色にこだわるロッテまで温度差はあっても、パリーグの方がどっちかというと危機的なことを、危機感を感じてどんどんやってないことを導入するっていうリーグじゃないですか。で、これは私とサトルさんが去年あたりからよく言ってたんですけど、永遠と話してるんです。多分、まあ、ちょっと私はこの球団側の狙いみたいなことをこう日頃話があるので中の人なんですか、感じるんですけど、これは狙いでやってますね。で、さっきの視聴者の意見でもあったと思うんですけど、つまり統一感がありすぎると入りにくいっていうことを球団のその、まあ、マネージメントする方、新しいファンをどんどん増やしたいとすると、そういうのはあえてどんな色でも、とりあえず最初来るときは染まってなくても、その入りやすさを作るためにはいろんな色が逆に球団の方から この試合はこういうシャツとかってやっていく方が士気がグッと下がっていいんだろうっていう風に狙ってるだろうなと僕も感じるっていう。なるほどね、うん、結構サッカーでもそうやっても多いから、今年の相模原が初戦なんか T シャツ配ったりだとか、 あとはこと、ね、和歌山のアルテリーゴとかなんかは一回 T シャツ全部配ったらみんな T シャツ着てくるみたいな。でも全部緑も、そう、それでもしもそういう狙いをファンの方が、つまり野球を見に行く人が本当に毛嫌いしたら、
取り下げるに決まってるんだけど、そんなことでも結局は受け入れられてて、それがいいんじゃないってなってるからこそ成立して何年も何年も続いてるってことは、これは意味があるんですよ、うんまあ、あとはそのユニフォームがやっぱダフト売れるっていう市場が、ね、そう出てきたってことが、今まではねファンクラブに配っても来てこない人が多かった、うん、そうだから仕掛けたい側の自己満足だけで成立してるんじゃなくて、それを受け入れる側や購入する側ももう受け入れてる時代に入ってるから成り立ってるんだ。でも逆にこれ配ってる日にそれ来てなかったらおかしいって思う。またそういう時には逆にね、それはやっぱ多分コアなサッカーファン的な、うん、だとそういうとこしそうなんだ、まあ、コアカポシそうなんだ。でも、まあ、初めて野球見に行ってユニフォームもらいましたから着るな、うん、着る、それどんな色だろうとね、うん、あ今日しかもらえねえ、今日しかもらえねえんだと思って、その日がバーって染まるから、でまたそれ持ってくるか、それかもう一回来た時に違うの欲しくなっちゃうかとか、うん、あのね、圧巻だよ。入り口でさ、東京ドームで高野祭典毎年やってるんだけど、うん、で入り口でチケットチェックしてわーって中入ってね、でソフトバンクの人がこうくれるわけ、はいはいって、うん、それをやっぱ当然もらったらその場ですぐ切るわけ、うん、で切って中入ったら満員の、去年やったら何の緑のか、去年おととしか、去年はこれか紫色だったんだけど、もう全部紫なの、うん、それ以外はあのビジターの日ハムファンだけだったね、うん、いた、うん、いた俺もあのこれ来ていたんだけど、12時までいなかったよ。そう昼けまたぐまでやってましたよね。だから例えばそのパリーグのね、その、うん、もう一個別の話だ、レジェンドシリーズとかって、レジェンドユニだとかっていうのだって、ね、結局それをさっきのバブちゃんの意見とかね、今日初めてもしも来た人がそれもらったら多分嬉しいし着るし、嬉しい、もらうしい。だってレジェンドって配ってないよね。レジェンドは売ってる、売ってる売り物だね。ライオンズ一番最初配ったよ。配ってね。一番最初にやった時は。それはあれファンクラブの時。いやファンクラブじゃなくて。ファンクラブユニフォームもあってね。ありましたね。いいやつ、うん、一番最初は配った。マジか。それはだから狙いがあってやってて、うん、受け入れる側もあって、はいはい、もうそのまあちょっと業界的に言うとマーケットがもう成立してるから文化にもなってきてる。そうそうそう、極論だって今日ユニフォームを配られることを知らないで見に来てる人もいるんですもん。まあそうだね。うん、それでまあ何も持ってないメガホンぐらい買わなきゃっつってチケットもぎられて。ユニフォームです渡されて、え今日くれんのラッキーってそれ、いやなるよ、出てきますよ、切るよ、とかだから統一感があるないの是非は僕は、まあ是非はどっちでもいいんだけど、あえてぶっ込みます。今度サッカー界の方で言いますよ、はい、だから逆にサッカーのクラブのサポーターもそうだし、旧スタジアム行った時の色は強烈にその色しか着てない人って圧倒的にいるから、初めて来た人はすごく行きづらい、敷居の高いことは感じてて、これは経営的なこと言うとその新しいお客のロスにもなってて、これはあの全然まだサッカーにあんまり興味ない人と話すと、どうしてスタジアム行かないのって聞くと一番多い答えが、うん、だってサッカーのスタジアムってこれを巻いて、そうね、枕巻いて、巻いて湯に来てないと行っちゃいけないんですよねっていうのね、うん、でそれだけそういうイメージがもうガーッて浸透してるのが今サッカー、壁ができてるんですよ ね、 そ、 うね、そこでもうすでにチケット買う以前にもそれで止まっちゃうっていう、ね、ちょっと視聴者に問いかけていいですか。そういうところだよね。聞きたいんですけど、す、うん、野球のユニフォームもらった人、うん、次何を買いましたか。お金出して、ぜひ教えてほしい。自分で初めてか、野球のただでもらった、ここ数年の、そうです、数年の人でいいです。もう何十年も野球場行ってるから、じゃなくて数年で初めて野球を見に行って、うん、ユニフォームをもらって、次じゃあ何を買いました、何を買いましたかって、選択肢を買いました。応援団に憧れて太鼓買っちゃいました。トランペットみたいなね、トランペット大旗、とりあえず旗さを全然聞いてみたいですね。まあ、あの最近は野球でもさ、このフォローフラーすごく多く出てるね、これね、それはね、お客さん全然なかった、ある程度来たら教えて、うん、でもそれって実は難しいよね。あとは帽子とかさ、多分僕の予想、枕かフラッグだと思う。旗ね、メガホンは、メガホンあれでしょ、あのスポンジがついてるみたいでしょ。違うと思う、要はライオンズであればもうフラッグ推しじゃないですか、うん、だから間違いなく2番目にフラッグ買ってる、マリーズもフラッグ買ってると、そうだね、マリーズでメガホン売れないもんね。ロッテの場合下手したら T シャツとか買っちゃってる、どうだろう、いやマフラーじゃない、マフラーなのか、それどこどこファンかっていうのを入れていただいて何を買ったか。じゃあそれはちょっと回答待ちましょう、はいはい、でだから僕のぶっ込み言いますよ。だからサッカーはハードルが上がりすぎちゃってて、新しいファンが増えない、特に J2、そういうイメージを最初からライト層に求められてて、
それ結構弊害になってないっていう。増えてるよ。増えてる。うん。あ、そう。別に。弊害、俺も弊害だと思う。弊害になってんじゃないですかっていうのはあえてここでこの5人の方に突っ込みたいんですけど、どう思いますか。正直そのサポーターってね、義務感があってね。あ、いいですね。言ってくださいよ。もうね、ああ、ね、酒飲むかもうちょっと。いや、ね、あの最初に言います。かなり今俺酔っ払ってるもん。あのね、サポーターってね、どうしても義務感があってね。自分でどこどこのサポーターですって言いたくないもん、うん、ええどういう意味。いやフロンターレのサポーターですなんて言えない。自分がね、うん、なんか義務がいろいろある感がして、うんうん、なんかそれはあなたみたいなその中心部にいられるなんかね、やっぱ旗から見てても思うんですよ。サポーターっていうとユニフォームを着てなんかタオマフ巻いて、もっと言えばスタジアム外の活動にも参加しなきゃいけないみたいになってて、なんかそんなの考えるんだったらファンでいいやってなっちゃうんですよ、うん、そうさ、もうめんどくさいのって毎回話してるからさ、義務感とか出てきた時点でもうめんどくさい。あなた最近バムちゃんずっとそれ言いますよね。だから私からの問いかけはシンプル、ハードル上げてるって感じませんかっていうのをあえてここに5人並んでるのは現役世代の J リーグのクラブを応援してる応援歌でもあるので、ライト層がのにとってはすごい敷居を高く感じてるっていう私のシンプルな問いに対しては皆さんどう思うの。栃木のサポーター増えてる。栃木あんま増えてんじゃないの。だからただなんつうの、栃木のサポーターにしろ例えば J2 進行チーム、はいはいはい、栃木の後で上がってきたチームね、はい、いっぱいあるでしょ。はい、あります。で それでもさ、じゃあチームからこういうのやりましょうとかさ、そういうのってその土地で生まれた文化じゃなくて、うん、サッカーに行こうとした人たちがテレビとかさ他の J リーグの試合見てさ、うん、見てあそれ見てうちの、うん、他の J リーグのサポーターはなんて言ったら、じゃあ金色で統一してるから、じゃあ金色で、そうだね、だから、うん、地元のチームできたら、だとかね、うちの町のクラブにはピンク色のチームで出てきたから、うん、ピンク色のグッズ持ってかなきゃみたいな、うん、で行こうとした人が最初にそのピンクを着てピンクの町に染まっていく。野崎さん、ピンクの街ってそれ言いたいだけでしょ。野崎さん、野崎さん、わざわざピンク。野崎さん質問、栃木のことで質問、うん、栃木に初めて来る人ってそこまで行かないんでしょ。行かないと思うよ。でしょ、うん、そこがシンプルな質問なんですよ、うん、初めて来た人がみんな真っ黄色着てるところに行きづらいっていうあの声があるっていうか、うん、それはだから応援してる応援歌現役世代からはどう思うの。 TSC だとね、黄色、ま、統一されてないからそんなに端っこの方とか見るところはさ、なるほど、空いてる、空いて席も空いてるし私服の人も多いから割と緩いよっていう、うん、それそもそもね、試合来ようっていうところまでたどり着かないだからこれどこの J2 のクラブもそうだと思う。まあそうなんですね、うん、これ初めて例えば山ぐらい行ってそれでただ券もらいましたって、これで自由席しか入りませんって、みんな緑着て立ってるんですけどみたいな感じで、逆にそっちの方が入りづらいかなと思う。いや、どこで見るんだろうみたいな。私の質問のもうちょっと加えたね、うん、あの野球のファンじゃない人に初めて野球行きましょうよって誘ってチケットあげると、うん、敷居を引く感じが、あ行く行くってなるんですよ、うん、あ神宮行きませんとか西武ドーム行きませんって、だって別に何買わなきゃいけねえみたいなのもないから、うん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 、でもサッカーの試合行きません、 J リーグ行きませんって言うと、いや行かないですみたいな反応があるんですよ、うん、でそれは多分今の色とかこうそういう統一感みたいなとこが、ね、理由になってるなと感じるんですっていう、去年か国立でフロンターレの開幕戦をやった時に僕、うん、友達一人連れてったんですよ、はい、何にも言わなかったんですけど、うん、プロコン買ってましたもん。あそうおすごいね、随分な。それ何そのフロンターレのマーケットの人褒めてるんですよ。全然わかんないんですけど、なんか空気を読んで買いましたって言って、うん、なぜか上り里なんでそれにした。出てたその時上り里。いや、わかんない。出てた。でもある程度そういう今のね誘った友達の話は事前情報がたくさんあるからじゃないの。いや、なんか何にも言わなかったんですよ僕。いやだ、でも、ね、他でじゃあ何も言わなくてもね、こう喋ってるは大体想像つくよ多分。あ大学の友達で、まあ、大学終わった後に僕あの授業終わった後とかに僕が普通になんかユニフォームとか持って試合に行ってたりとかしてたんで、はい、なんかそういう文化なんだなみたいな風に彼の中で勝手に根付いて、うんうんうん、それはありえる、うん、そう来た。いやだからサッカーのサポーターはみんなが同じものをつけたりこういろんなそのクラブにカラーを身につけてるもんだっていう文化が、うんうん、
新、まあ、無関心審査にも浸透してるんですよ、イメージは。でこれを一つの提案は、壊すクラブがあったっていいんじゃないのって思いますよって。つまりパリーグはそうやって別に色とか関係なしにどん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 客が増えるようなことになってるから、それは一つの提案ですっていうことです、うん、これ別にJリーグのサポーター全員がね、そんなの必要ねって言ったらもうそれで終わりの話なんですよ。それをね、ある一人の個人がやるとね、サポーターが金儲けしやがってって今度なるそれはまた別だよ、まあ、だから甲子園とかさ、高校野球とかで例えば沖縄県の代表が勝ち進んでいくとさ、沖縄県民が甲子園にいっぱい来るんだよ、うん、それは別にその甲子園のチームのさ、タオルでも何も持ってなくて配ってるね、ただ配ってるタイプ振るし、何もなくても別にみんなで沖縄県人ってだけで集まるんじゃん、うん、ああいうのって僕はすごく美しいと思ってさ、でみんなで応援でさ、エイサー踊りとかやって、みんなさ、うん、もうさ、野球やってるのにさ、みんなでエイサー踊ってさ、わーって指笛超うまいのね、ピョイピョイって流してさ、ああいうのはすごくいいと思う、うん、そこにレプリカの色とか何も関係ない、そこにもうその賢人の人がいるっていう空間、うん、ハートですね、ハート、ハート、それはなんかチームカラーとかそういうユニフォームでそういうものに頼らない、その一体感が出てるから、そうやってると沖縄賢人の人はさ、あそこに行こう、面白そうだからってなるじゃん、うん、確かに、やっぱその甲子園に出て、うん、なんかこう全国中継で沖縄のチームが出るっていうのは多分沖縄の人にとってはなんで俺が喋ってしまったまあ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 、まあ、そう多分すごい沖縄の人たちからすればすごい誇りに思えるほど、うん、だからこそなんか甲子園出たらもうお祭りなのかな、わかんないけど、そうだ、 J リーグって目指すところって地域なんでしょ、うん、だからさ本当はさ、なん、じゃあ松本氏がやってるチームだからこうアファラファローっていう感じなのにさ、そこで競技会色マフラーみたいなさ、うん、この壁は何なのって思わない、うち別にそんなに壁作ってるつもりはないよ、まあでも結果的に評価は周りの人じゃん、最初ああまあ評価外部がする、外部の評価はね、そうそうそう、評価だとはもう見た目だもんね、見た目、うんうん、松本山雅の統一感は素晴らしい、だからこれ、はい、もしもシリーズで言っていいですか、はい、もしもこんなサッカークラブのゴールラがあったら、うん、ドリフみたいに、はい、全然統一感のないみんな色バラバラなんだけど超客が入ってて、うん、歌をうさめれば手を叩く人もいてて、で経営も困ってなくて、うん、いいんじゃねっていうクラブがあったら一つのこうモデルになります、モデルっていうかね、うん、いいと思う、いいと思う、そういうのがあったっていいでしょうっていうのは、J22 がそうなればいいんじゃないですか。J22 ね。J フリーのね。そうだね。各クラブチーム。でもね、多分なんだろう、J リーグのクラブみんなさ、日本全国みんな同じようなクラブをさ、同じじゃないけどさ、はいはいはい、同じようなものを作ろうとする空気あるので。たださ、そういうことがあ、もしもシリーズですけどね。はい、でもそのもうそういうことでもいいじゃんっていうふうにな、誰かがやろうとするじゃないですか。でもその手前で。そんなのダメだってもう中側からうちのクラブはこの色なんだからこれじゃねえ色で集まるべきで違う色の着たやつなんか来んなみたいないうマインドとか風潮っていうのはあるでしょうっていう、当然あるでしょ、例えばこれすっごい無理くり話題振っちゃいますけど JFL 連合だとか言って、あの横川武蔵野の試合なのに全然関係ないよ JFL の他のクラブのサポーターもいっぱい集まって、そうすると基本的には横川の家なんか持ってないからいろんな色になっちゃうじゃない、でもそういうことでもいいじゃないかっていう価値観と、うん、そういう人間来んじゃねえよみたいなね、だから水戸の男祭りとか前やってたよ、ね、もう男祭りもそうだよね、来ました男祭りあの試合になったらみんなで青系のユニフォーム着るけど、それまでは皆さんいろんな各自分の色を着てて、でもみんな水戸を応援してるっていうさ、そうそうそう、なんていうかすごい美しいと思うんだよね、で、あれの前にね国立で前田祭りみたいなのがなんか あって、うん、ベルディ戦かなんかで、あれの時になんか各チームのユニフォームを国立の時でしょ、ユニフォームを着て水戸を応援するっていう風潮になっちゃって、あった、多分それはごめんなさい、これは僕の感覚で話してるんですけど水戸サポーターは嫌だったと思うんですよ ね、 なるほどね、そうそう、だからいくらそれでいいじゃないかって周りが思うが、うん、その中にいる中心の人はそういうの嫌だよっていうのも現実にあるから、そういうじゃないっていう、だから違う風に書いてる、西ヶ丘の時って男祭りが多分最後だったんですよ、うん、そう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 、で、あれの時って水戸側のゴール裏が完売しちゃったんですよね、あ、ほんと、あの西ヶ丘で、あ、西ヶ丘ね、それで、うんうん、確か開門前に今日だけは水戸サポですっていう注意事項を流すぐらいまで盛り上がっちゃったんですよ、でその時はなんかジンベエと なんか浴衣とかで応援してる人もいればなんか水戸のユニフォームとか、でもやっぱ中にはその自分のチームのユニフォームを着て応援してる人がいたりとか、
そういう空気、なんか異様な空気でしたね。まあ、みんながみんなそうは良しと思わないよね。なんだってそうですよね。そうだけど、フォークだって今カラフルだけど、当然、いやフォークの色ってのは昔は緑だろうっていう人も未だにいるし。だからまあ、さっき私の提案はもしもシリーズなんで、ね、もしもそういうのがあったら一つは画期的かなと思うのと、最初の前段、パリーグはね、賛否いろいろあるんでしょ、きっとパリーグのクラブのチームのファンでもなんで関係ねえ6番だってあるかもしれないけど、現実的に今成り立ってるんでしょって、それで結構パリーグはそれで今ずっとよく回ってるんでしょっていうのは一つのヒント。色と言ってしまえばそれもあるけど、その色でプレーしてるわけだ。そうそう、実際選手はこれとその日はもう紫なんで、選手もこれを着てるわけだから、選手が着てるから説得力があるんでしょうね。そうそうそう、それは出たね。今日はこの色です。そうかみたいな。これだって選手着たわけだもん。確かにこれ着てたもんね。そう、それも確かに。しかもこれ電車の色じゃあサッカーの試合の場合も、その今日限定とか意味があるやつ。この3節はこの色でいけますみたいなのも、選手も着てればホームゲームで、まあ別に色がバラバラでもまあいいじゃんっていう。あったんですか。一つ例がありました。はいはい。リサッチさんがやってくれたんですよ、北九州。あ、去年の7月の7日と、20日と27日。あったね、あったね、紫記念試合。うち来た、来られたような気がする。あ、それやる。株式会社ボンボネーラ製の。社名言っちゃうよ。まあいいや。緑色のね。あった。違う、緑じゃない。紫、紫。あ、本じゃあ、去年は J1 の鳥栖もやったし、北九もやったと。あ、名古屋もやってると。名古屋もやってると。あ、じゃあ、取り始めてんのね。今思った。はい、色に意味があればいいんですよ。色に何、色に意味があることが大事。あ、この方に何の意味がある。いや、俺北九の人じゃないから知らない。あ、そっか。だから多分本当に選手が着てるっていうのが一つの一体感だ。そうだ、そうだ。やっぱり色の意味のある色を使ってほしいなっていうのは、なんかゆかりがあれば。で、あの山鹿のキーパーのユニフォームって赤だね。あれ赤って言わないで。何色で。あれね、レンゲツツジの色なの。レンゲプップ。じゃあ地元の。そう、松本市の花の色で。え、そうなんだ。じゃあ緑は何だろう。山の色だよ。山の色だよ。山の色って緑なんだ。緑だ。ちょっと待って、キーパーユニフォームの方がなんかドラマあるけど、山の色ってそこら辺にあるから。すげえざっくりだよ。すげえざっくりじゃないですか。地元の人は冬にやっぱ白いだろ。だよね。だからビジタルには白。山根が緑だった理由、読売クラブに憧れたんだよ。いやそれが始まり。本当に。で、本当にあのキーパーユニフォームは地元に怒りのあるものでね、色だった。じゃあピンクは、ピンクはピンク着てるで。あれヒョウ柄は、ヒョウ柄はアディダスのヒョウ柄の意味あるんですか。ヒョウ柄は意味があるんですか。それ難しい質問だね。いや、それ個人のファッションの。ナイスプロデューサー。なんかすいません、あの多分 2,3 日前にツイッターを読んでて、なんか論議があったなと思ったのは、なぜ多分これね、どっかのサポーター会話の人が、どうしてサッカーファンは公式ユニフォームみたいなものを着て、まあアンオフィシャルな、別に着たいものを着てスタジアム行きゃいじゃないかみたいなのあったじゃん。それで悟さんもやってたし、かのロック総統もなんかいろいろやってました。総統はやってないか、その時は誰か、みんなそれぞれのクラブの人がガーってやったけど、ああいうことって今のテーマみたいな話ですよね。町田さん似てますね。ですよね。夏にスボルネ着てるって問題で、であのこの第2部、あのもう終盤に差し掛かってね、ラストは値段っていう、このユニフォーム値段は高い安い。さっきのリサーチの結果で、あ、そうだ、次に何を買ったかっていう、さっきのリサーチの結果発表します。圧倒的に多かったのがタオル。あ、で理由としてオリックスファン、タオルダンスができるあるからね。ああ、じゃあそれはタオルを使ったら応援がある。で、あとはまあロッテのファンからはタオルとキャップで、あとロッテに関してはフラッグ配布してたから、やっぱり応援に使うタオルが必要。だからなんか僕も思ったんですけど、やっぱり応援に使うから何か次に買うっていうのが一番大きいのかなと。さっきのメガホンがあまりないっていうのはありますけど、メガホン使う応援だったら間違いない。阪神ファン、阪神の話したくないんですけど、阪神ファンだったら多分メガホン買うんですよ。昔うちもさ、あのメガホンダンスとかあったわけ。未だにやってんじゃん。いや、一部の人は
テルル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 ル今そこのところってあの鉄入ってないじゃないですか、ね、あの支点のところプラスチックの昔ここ、ね、鉄が入ってちょっとあれじゃない、あの刺してそうこのああ分かった分かった動いてあげるプラとこね、うんうんそう昔そういうのがあって危ないから値段で言ってる人がメガホンの話になっちゃったから、ね、まあ今のその次にどういうね初めて野球行った人が次に最初はもらったかもしれない、うん、次に何買うかでまあそのタオルとかっていう話じゃないですか、うん、でやっぱりまあ低価格帯ですよねサッカーもそうなんだろうな第2部のテーマの頭にも出た意見で結局パリーグは、まあ、特に野球はサッカー J リーグから結構いろんなものを取り入れたぞっていう話あったじゃないですか、うんでまさに野球のファンが次にタオマフ買うってこれサッカー J リーグが誕生してからそういう文化になってるはずだしそうそうそうタオマフなんかなかったなかったんだから下敷きだよみたいな富士アップ以降のねそうだからそうだがサッカーでタオマフを使う応援ってなんか言ってしまえば必需品みたいなところがちょっと先ありますから先に J リーグの応援文化から浸透したものをうまくパリーグや、まあ、野球の方はどんどん取り入れて、うん野球流にどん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 今これでこうマフラー作ってでそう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 名前に選手ごとに今度は石川ですでこう入ってる7とか先生番号をつけてこれでいっぱい打ち合わせ各球団ほんの15年ぐらい前とか大谷子供とかなかったじゃん、ね、なかったあったねだってさタオルってさバフタオルとかさ あったこの感じでしょそうそうあとこういうハンドタオルそうなんだこれは僕はだから業界的な専門的に言うとマーチャンダイジングってそのマーケットね新しい商品をどんどん作って売り上げ上げるぞっていうのは野球のリーグの方がどんどんサッカーからいいとこ盗み始めたなとは思 うまいことやってるうまいうまいことやってるサッカーのファンが野球に流れて応援を始めたとかがあそれがあるかもねでロッテが多分僕の考えなんですけど、うんロッテが多分一番最初にサッカーっぽい応援を、うん、あの実際そう、うん、取り入れて、うん多分やってきたチームだと思うんですよそこが多分タオマフとかだから J リーグのやり方みたいのを野球が今度はグッズだったりいろんなものでどんどん取り入れ始めたっていうのはこの10年ぐらいでパリーグがこんだけ盛り上がってね客も多いっていうのは多分すごい頑張ってる要するに工夫してるっていうことがだからサッカーも頑張ってほしいなみたいな ね, そうですねいろんな価値観でねいろんなもっと野球のいいところをね野球のいいところどんどん盗めばいいじゃないあれですよねなんか一昔前、うんだったら多分この番組できてないと思う。そうそうそうまずね。まずそうだね。だってこの5人がね、あんまりできてないとかいう話に両方をさ。で、なんだろう。僕がこの話題をやりたかった理由の原点で、あのサッカーの人は野球が嫌いみたいな。ああ、よう言うよね。で野球の人はさ。嫌いみたいな、うん、よく聞くじゃないですか、はいはいはい、中学生の時そうでした俺もじゃないんだぜっていうのをちょっと突破したいなっていう今だけいいんだよやっぱさアビスパのサポーターがホークスをさ目の敵にするやつとかでホークスがあってさアビスパなんてっていう人もいるわけや、うん、でそこはさ仲良くしよう同じ福岡なんだからっていうさことはさすごくだからなんかそこでなんでいらない壁を作るのかっていうのをそこいらないよねそう突破したかったんだよね今日いやほんとそう突破したかった突破したかった結構でかいテーマあったんで僕ほんと小学生とか中学生の時ってそうだったんですよ野球嫌いだったんですよ俺もそうですで福山さんと話した時も要は野球、うん、俺と福山さんはずっと野球ばっか見ててサッカーなんて面白くないから見ないよって言ってでもあの当時の自分を思うとなんでそう思ってたかっていうと単なる妬みでメディアに取り上げられないからだったと思うんですよ ね, ねそれひがみってことだってあの当時フロンターレ J フルだもんそうだテレビで取り上げられることはないしだからそのマイナーな球団とメジャーな球団に対することでやべっち FC で続いて J2 っつってもうその他の結果はご覧の通りで終わっちゃってそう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 他の競技のファンの人サポーターとかバスケとかさうーんどうなんですかねいや僕とか栃木市応援してるとこバスケの応援団の人とか、うん、あそうですねちょっとたまに喋ったりとかするけどそういう人とはどう見てるのかなとは逆に そこでは多分同じ県のスポーツだから応援しましょうねぐらいしか話しないのお互いそれ気遣ってるか分かんないけど、うん実際どう思ってる実際はどうなんだろうっていうの、うん、ちょっと気になるじゃあ今度野上さん聞いといてくださいそういう人これ二次会できますね次の会できる二次会やろ第2回パリーグ&サッカー、実際どうだったかっていうのはね
いろいろ身近な人に聞いてほしい。5人で調査しないとダメですね。いや、これさ、面白いのはさ、あの私たち野球もサッカーも結構出迎えとかまで応援してんじゃん、うん、俺にわかにわかにわかじゃねえだろ。僕もにわかです。にわかじゃねえだろ。にわかです。でももう大分の隣で応援してるでしょ。そうでもないよ。写真の位置がね、写真の位置が、写真の位置が応援団の位置だもん。横浜正破壊の隣にやる。そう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 。それ隣に行って写真撮ってるだけ。いや、だからいけないエリアでこうおかしいな、そんなことねえだよ。なあ、だからね、だからサッカーも結構コアでやってるわけだから、野球もサッカーもコアの人なかなかいないわけよ、こうやって喋る人は。だからこれ面白い、面白いね。だからやっぱり両方知ってんじゃん。ちょっと待って、いつの間にか野球もサッカーもコアの中に入ってるけど。いや、お前サッカーはコアじゃない、ね、サッカーはコアじゃないね。まあいいや、これは野球もサッカーもコアっていうのはこれ第3分で、まあ、なんでかっていうところで、これ第3分。そうです。じゃあ予告で第3部のテーマは、うん、まさに応援についていく。ほら、これもやばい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 。野球とサッカーの応援についていく。絶対一応これ以上はちょっと俺ソフトドリンクにするわ。で、2部を締めたいと思いますが、はいはい、今日のサプライズ、皆さんに言ってなかった6番目の美女が美女をついてくる。女性だ、あの美女か、ちょっと現役ビールの売り子、売り子、売り子、ビールの売り子が来てくれる。酔っ払いたち聞いていただきます。ちょっと待って、ちょっと待って、女性にしたら声が低くないですか。6番目のゲストはカープ女子を、カープ女子、ビールビール姉ちゃんビール、ビールですか、カープカープ、広島広島カープ。女子じゃない、女子じゃない、ちょっと野郎じゃねえ、入っちゃってない、おっさんじゃねえ。ちょっとずつ詰めてもらっていいですか。やばい、もうみんな酔っ払っちゃって、酔っ払っちゃって、もう、これもうダイビルの締めなんで、はい、あの実際ね、はい、3部から全開でカープ女子にはあ、ビールビール。で、まあ、一応視聴者的に説明しますけど、自己紹介します、どうします、やりません。素で知らないな、なんだよ、パリーグナイトって来たから、お前来たよ、パリーグの、カープはパリーグと一緒だろ。そう、智弁和歌山かと思った。あ、ね、すいません、改めまして自己紹介もよろしくお願いします。改めましてカープ総統です。やっぱね、カープですよ。カープに原点があると思うな、野球は。それは間違いないですね。間違いない、まあ、それはやっぱね、まあ、カープ総統3部でゆっくり。まあ、告知してないですけど、今日は Z の放送なんで、 Z っていうのは基本的には相当は出ないっていうですね、掟、うん、があったんですけど、今日初めて掟を破って出てます。いや、やっぱね、いや、企画が良かったね、これ。やっぱカープって話を聞いたら行かないわけないから。いや、カープしない、しない、ちょっと黙ってられないだった。パリーグ、パリーグって、ね、みんなね、サッカーのなんか相当とか言われてるけど、俺野球の方が好きだからね。やっぱり野球の方が大好きだから。いや、そうだ、俺も大体ね、サッカーのファンの人で野球の好きだって言うんだよ。サッカーね、詳しくないの、俺、あんまり。あ、もう本当にね、サッカー詳しくない。野球の方が数学詳しいから、俺。ねえ、ねえ、やっぱそうですね、甲子園がまさに原点ですもんね、もやっぱりそこは。やっぱね、俺、いろいろ世界中回ってるけどね、いや、甲子園っていうのは、サッカーで言えばユースの、ね、野球なんですよ。このユースの野球が国営放送で全国中継を全部してだよ。それでお客さんが常に満員になってるっていう文化はこれ日本だけなんだよね。すごいですよ、これはね、これすごいわけ。だからこそ、なんつうの、ヤンキースの4番とエースが日本人だったりとかするわけですよ。はいはいはい、そうだね、やっぱね、その辺はやっぱ日本人としてね、やっぱそこをベースにスポーツ文化語らないと、サッカーと野球をね、切り離してるやつがね、世の中多すぎてね。それは思いますね。これはね、やっぱね、ちょっと黙ってられないよ。平日の朝、じゃあプロデューサーそろそろ3分いきましょう。でもすいません、今ね、ずっと僕もユースの画面見てたんですけど、相当がね、すごい、ほら、もうまた筋の通ったローンを今言うじゃないですか。でもね、絵面がね、赤い馬のカープの帽子かぶってさ、赤いネクタイ頭ぶってさ、酔っ払いの手で来てた。お前かー、古い、なんか汚れっぷ、汚れっぷ、なんか話が真面目なのに絵がすげえ汚ねえって。
それがすごく面白かったです。今井今井今井じゃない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 破壊力半端ねえな。あの佐藤さん、2、3分で締めてほしいんですけど、ユニの値段は結局どう感じるのっていう。サッカーは高いの、はい、ユニフォームの値段って、うん、あの正直野球の方がレパートリーは多いのかなって。多いし安いのが安いっていう。7000円とかで買える。ロットが多いからだよ。まあそれもあるかもしれないんですけど、なんていうのかな、サッカーだとどうしてもオーセンティックしか出してないチームもありますし、まあ逆にレプリカ出してるチームもあるんですけど、まあ色とつなげて言うとやっぱり野球の方がその広く浅くいろんな人を受け入れようという姿勢はあるのかなと思ってるんですけど、まあ締めとして締めとしてサッカーでも野球でもあなたの色を見つけてください。どういうこと、つまりどういうこと、俺がお前を染めるみたいな。はい、失礼しました。いい加減にしなさい。はい、ごめんなさい、どうもありがとうございました。はい、では第2部終了です。ありがとうございます。じゃあ3部に5分後サーブ始めます。よろしくお願いします。半分じゃん、まだ回ってるんでしょ。あ、まだ半分。はい。